不思議の館スペシャル五の宴。はい、皆さんこんばんは。不思議の館の主、星野しずくです。本日は宴です。月に一度特別なゲストをお招きして繰り広げられる対談会です。はい、5回目となる今夜も、ビッグなゲストに来ていただいております。怪談図書館の桜井さんです。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。お願いいたします。はい、桜井さんです。何ジッサーとか書いてある。音大丈夫ですかね。ちょっと今日怖いんですよ、桜井さん。始まりましたね焦りましたけどね。だいぶ焦りましたね。皆さん何のことか分かんないと思うんですけど配信ができなかったんですよ。ですね、急に始まりませんでしたねいつも始まる。おお、スパチャアートチャンネルさん、スパチャありがとうございます。1220円いただきました。ありがとうございます。お茶代にいただきました。ありがとうございます。いや、もう怖い。私ね、その前にはね、やっぱ桜井さんといえばってことで、写真お願いしますとか言って、あ、そうですね、はい、そう、写真を送っていただいたせいなのか何なのか、はいはい、僕もちょっとね、最初の打ち合わせでしずくさんにこういう写真ですよって説明しようと思ってたんですけどね、それができないままそうスカイプがちょっとおかしい。やっとつながって話せた。はい、じゃあちょっとすいません、時間なんで配信します。配信ができない、エラーが出るんですよ。そうですね、 YouTube 側が受け付けてくれないっていうね、なんか初めてのエラーが出ました。そうですね、怖っ。すいません、皆さん大丈夫ですか。音声のバランスとかちゃんと聞こえてますかね。皆さん聞こえておりますか。大丈夫そうですか。問題がなさげならね、このまま。そうですね、はい。怪談図書館あるあるですって書いてありますね。まあね、しずくさんもやられてるからお分かりだと思いますが、ね、やっぱ配信ってね、準備とかテストしてもなんか本番になるとなかなかね、思い通りにいかなかったり、ね、音声がうまく伝わらなかったりね、ブツブツ切れたりとかね。ですね、はい。あ、バランスは OK です。 ありがとうございます。大丈夫ですか。多少ちょっとこうプツプツって切れるような感じはありますけど、でもまあ一応大丈夫。本当ですか。なぜだろうかねえ、ね、特に何もしておらんのですが、まあでも聞き取れる程度かな。はい、大きく切れなければね、ちょっと、多分配信上の問題だと思うので。そうですね、はい。いや、焦りました。もう焦りましたね10時になっているのに始まらないっていう状態で、ほんと5分ぐらいもうキャーキャー言ってましたね、ちょっと今。そうですよね、写真のせいかななんてね。そう、いや怖い怖い、はい、のっけから怖い怖いって言いながら。怖い。あ、スパチャありがとうございます。アコンさん1000円いただきました。はい、無茶なさいませんようにね、無理ない範囲でお願いいたします。はい、あ、聞き取れます。あ、よかった。あ、大丈夫ですか。ね、はい、よかったみたいです。大丈夫です。あ、いや、焦ったもう、ね、焦りました。もう何話すんだったか、もう全部飛んでっちゃって今分かんなくなってますけど。何に飛びましたけどもね時間だけが過ぎていって、あ、どうしようって思いましたけどねいや怖い。いやいや、まあじゃあちょっと気を取り直してですね、はい、桜井さんとは私も、はい、結構長いお付き合いですよね。もうしずくさんにはだいぶ前からお世話になって、僕がもう本当に動画を撮り始めた頃からですからね、10年とかそういうレベルでお世話になってます、ね。いやいや、こちらこそこちらこそ。っていうかですね、はい、そういえばと思って、私が初めてこう、出させていただいた DVD、はい、はい、怪談姫っていう DVD が ありましたよね。懐かしいですね。懐かしいです。で、あれをちょっと出してきてみたら、はい、あれが2012年ってなってるんですよ。
うわー、だから完全もに10年前ですう、そう、だからそれよりも前からお世話になってるってそうことですですね。から。11年とか12年とかそういうレベルですよね。そうなんですよね。いやー、年を取ったというか、時の流れを感じでも、あれですもんね。もうこんなに古くからやってんのも少ないですもんね、人数的には。そうですね、数えられるかもしれませんね。ですよね。うん。ねえ、懐かしい話ですよ。だって、しずくさんとね、もう覚えてらっしゃるからあれですけど、鎌倉のロケとか行ってね、行ったかね。行きましたね。はい。あのトンネルの上の井戸は怖かったですね。はああ、怖かったですね。い。あれはね、鎌倉のね、有名なところっていうと、腹切櫓とかがあるんですけど、まあ、投稿でね、いただいたその情報で、トンネルの上に井戸があって、まあ、そこがね、人がこう、お父さんが子供を連れて無理心中しようとして飛び込んだみたいな噂がある井戸で、おっかないんだということでね、怪談姫の女の子たちが、まあまあ、リポーターという体で、で、しずくさんに一応、その、まあ、相談役みたいな形でね、ついてきていただいて、で、なんかね、本当になんか、どこから上がるんだろうみたいな小さい階段を登っていったら上にあって、ね、その時にしずくさんが僕並んでて怖かったのは、しずくさんがその井戸の方をみんなね、やっぱり井戸の噂を聞かされていくから、井戸のことをずっとみんな怖いね怖いねとかって噂し合ってたのが、しずくさん僕と一緒に階段登ってる時にずっと右側がその森みたいな林みたいになってて、そっちが怖いそっちが怖いってしずくさんが言ってたんですよね。そうでした。なんか言ってたような気がします。で、僕その時は気がつかなかったんですけど、自分で書いた資料を後から読んで帰るときに見たら、その井戸でも無理心中があったんですけど、しずくさんが怖いって言った林の方で首吊りが3人あるんですよ。で、しずくさんその情報を全く知らずに、桜井さん、私、ずっと右側の森の方から音がしてると。で、ついてきてると。で、そのさっきから、その影みたいのが揺れて見えるんだって言われたから、しずくさんが。あれってそんなこと言いましたっけ？言ってたの。で、いや、でも人間が大人の人間が立って、右側にこう森を見て、そこで目の端にこう影が揺れるぐらいの高さっていうと、っていう話になって、しずくさんが、その場でやめましょう、やめましょうって言って、で、後から僕帰りで自分の資料を見たら、あ、首吊りが3人あるって書いてあって、ああって、はい。しかもなんかあの時女の子一人パニックになったじゃないですか。そうです。彼女が、あの時パニックになった彼女が、いまだに活躍している、ていうか、まあ、僕が連絡取れたりとか、活動を把握している一人で、矢島舞ちゃんっていう女の子なんですね。で、今、ゴシックメタルの、女子メタルバンドのボーカリストやって頑張ってますけど、彼女がその集合写真をね、撮ろうかって言った時に、肩を触られたって言って、普段そういう霊感とかがある子じゃなくて、騒ぐ子じゃなかったんですよね。私、全然霊感ないんで、みんなが怖がってても、心霊スポット行っても全然怖くないんですよって言ってる子が、集合写真撮ろうとしたら、こう肩を触られたと。で、位置的にその彼女の肩を触れる位置に誰もいなかったんですよ。で、ギャーってなって動画を見回したら、確かにそのどっから出てるかわからない手が、その彼女の左肩をこう、掴んでたんですよね。そう。はい、そうそう。で、その手の位置をみんなでこう、動画を印刷してきて、スナップショット撮って印刷して、こう、紙でマジック引いてやってみたんですけど、全然全員の手が映ってるんですよ、画面の中に。踊ってたりとか、ポーズ撮ってたりとか、ピースしてたりとか、まあ一応女の子たちなんでね、ポーズを撮ってもらったんですけど、彼女の左肩における手の位置に誰もいないんですよ。そうでしたっけ？怖っ。で、この手は何っていうことになって、で、それからですね、矢島舞ちゃんが、その心霊スポットへの取材はちょっと私は苦手なんでっていう言い始めたんで、じゃあ無理しなくていいよって話になったのは。だからほら、しずくさんもその時言ってくれたんですけど、こういうのって本当に合う合わないがあるから、合わないのにお仕事だって言って無理して来ちゃうと、本当にその場で結局具合悪くなって動けなくなったりして、
かえってそのみんなの足を止めちゃうし、本人も辛いし、帰れないでずっとその場で、動けなくなっちゃうから、無理しない方がいいよって言ってくださって、彼女はそれからはそのスタジオ収録というか、仕事が終わった後に、まあ僕がその時ゲーム会社勤めてたんで、ゲーム会社の業務が終わった後に事務所で会談の収録とかをする時には来てもらったんですけど、夫の取材は彼女は外すようにしたんですよね。ああ、なるほどね。やっぱりその体調、まあね、静子さんもほら、若い時ね、こう霊感というか、まあ、勘がすごい強い時があったって話、前聞きましたけど、やっぱり勘の強い子って本物のとこに行くと、動けなくなっちゃったりするじゃないですか、気持ち悪くなったり、なんか頭痛くなったりして。で、まあ、後半ちょっとその話もしようかなと思ってたんですけど、僕、その霊感がないから、分かんないんですよね、そのだから八王子城市行こうが、どこ行こうが。八王子城市もありましたね、そういえば。八王子城市も修さんに行っていただいて、あの時も、あの時は本当にひどくて、あの時、今ね、駐車場が時間で夜入れなくなっちゃったんですけど、あの時はまだ入れて、24時間、駐車場は別に入れて、まあまあ、中にも入れたんですけど。駐車場でみんなでまず案内板みたいなとこで、こういうことが歴史的にあったとこですと、でまあ残念ながら心霊スポットとしても有名になっちゃってみたいな解説をして、で女の子チームを 2チームぐらいに分けて行って戻ってきてもらおう、御主殿の滝まで行って戻ってきてもらおうみたいな話をしてたら、しずくさん覚えてるかどうかなんですが、駐車場の裏にこう山みたいのが、林みたいなのがあって、最初はそっちの方からなんかギャーギャーとか声が聞こえてて、で、まあ、山深いとこなんで猿がいるんですよね、あそこね。だから猿の声だね、これはって言ってみんながびっくりしてたから、いや、これはもう聞いてわかるけど、野生生物の声だから大丈夫だよとかって言ってたんですけど、その明らかに猿でもなく、鳥でもなく、なんかギャーっていう声が、森の奥から3回ぐらい近づいてきて、わーっと。で、一切その羽ばたく音もなければ、林というか木が揺れる感じもなく、音だけ近づいてきて、その時に駐車場の照明が消えたんですよ。ここ、そうです。真っ暗。そうでしたっけ。そう。で、女の子たちがもうパニックになっちゃって、で結局あの時女の子たちに行ってもらわないで、女の子たちはもうこのまんま車に戻ってくださいって言って、僕と石井くんだけで行ったんですよ。石井くん覚えてますかね、静さん。覚えて、今いらっしゃいましたね。はい、はい、僕の昔からの地元の友達で、まあ今でも全然仲いいんですけど、あの時は僕の会社の仕事手伝ってくれてたんで、女の子たちそれで行かせられないから、まあ、泣いちゃったりしてたんで、あまりにもそのタイミングが良すぎたんですよね。だからそのよくね、心霊スポットとか行くと音がするとか声がするとか、で配信やられてる方の中で結構多分アミさんとか今でもほらリアルタイムで行かれるじゃないですか。そうです。で配信とかねやってて見てると、結構アミさんとかがね回ってるあたりで落としたり声したりして、みんなもコメントでね、あ今落としたよとかって結構盛り上がるじゃないですか。ああいうのって現場に行くとやっぱりその本当に聞こえるんですよね。嘘ではなく聞こえてて。そうね。で、なんか結構聞くでしょ、スポットとか。あ、まあ、ね、それなりに、まあ、そんな皆さんみたいにたくさん行ってるわけではないですけど、でも、ああいう時って、なんか違うっていう直感が働くんですよ。あ、これ、これ違うっていう。ね、現場にいる人だから多分、本当に肌身に感じるような空気ってあると思うんですけど。ね、あると思います、あると思います。っていうか、私、八王子の上司の写真を今でも持ってるんですけど、明らかにおかしな写真が撮れてるのを、前何度か出しましたよね、怪談図書館のイベントでも。はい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 。ありましたね。そうそう。なんか絶対にその光源、絶対ここに光があるのに、ここに影ができるのはおかしいっていう影ができ、ね、はいはい、私の顔の横になんかこう、じわっとこう歪んだような、肩の辺に顔が顔のような何なのか分かんないけど、変な模様が映っちゃってるっていう。で、しかもその後、私、車にその、皆さんもう撤収しますから、皆さん車乗ってくださいって言われて、車に乗ったら、車が急発進しそうになる感覚があって、
でも、ね、何も、もちろん車発進してなくて、鍵もつけてないし。はいはい、で、あ、気のせいかと思って、もう一回乗ったらまたそうなって、いや、怖いと思って、皆さんがまだ撤収作業してるところに行って、なんかって言って話をしたら、はい、鈴木さん、どっちに引っ張られてますって言って、こっちですって言ったら、あの、じゃあそれ本当呼ばれてるんじゃないですかみたいなことを桜井さんに言われて、それですごい怖くなった思い出があります。結構ね、シルクさんたちと行ってた頃は、まあ、あれ、だからもう今考えればあれ10年前ですから、心霊スポットも、やっぱり10年前ってまだその、割とナチュラルに残ってたとこ多かったんですよね。確かに。うん、今みたいにほら、動画とかを撮る人が、あの頃まだそんなになかったじゃないですか。確かにそうです ね。今結構有名どこの心霊スポット行くと、カメラ持った人とか明かり持った人が割といて、うん、あ、そちらも撮影ですかみたいな話すること割と今ありますけど、うん、ね、10年前って本当、まあ誰もいないよな、こんなとこ平日の夜中になっていう感じのところが多かったから。そうですね。まあ、たまに個人的にその、心霊スポット、ね、肝試しにみたいな人いましたけど、うんあと地元のね、ヤンキーの子とかが原付きで、ちょっと様子見に来てぐらいはありましたけど、そうですね。いわゆる今、われわれがやってるような、こういう動画配信とか撮影とか収録みたいのに来てる人はあんまりなかったですよね。そうですね。本当に。やっぱ10年で大きくその文化というか違っちゃってるよなっていうのはありますよね。うん。だから逆に言うと、荒らされてなかったから、結構しずくさんともいろんなとこ行きましたけど、やっぱその本物のとこの雰囲気っていうのは本当になんかこう言葉が出なくなっちゃうというか、うーん、語っちゃうというかね、あ、これは霊感ない俺でもわかるわみたいな。だってあれですよ、あの鎌倉、あ、しずくさん覚えてるかな、これしずくさんの部屋じゃなかったんですけど、はい、鎌倉のロケって女の子たちが何人もいたから2部屋取ったんですね。はいはい、そうですね。で確か4人と3人かなんかでこう分けてもらって2部屋で泊まったんですけど、うん、それぞれの部屋で、あの僕たち男のスタッフは車で車中泊だったんで、うん、女の子たちにそれぞれカメラ1台渡して、申し訳ないんだけど、お風呂入ってきて寝る前でいいんで、1時間ぐらいその部屋内で、あのみんなでこうな今日の感想トークみたいの撮っ ってカメラを渡したんですよ。あー、やりました。はい、で、しずくさんたちの部屋も多分やってくれたと思うんですけど、はい、しずくさんたちの部屋じゃない方の方で、4人ぐらい女の子の方の部屋で、うん、撮っててもらって、そっちの部屋で1時間ぐらい今日の感想は、あれが怖かったね、ここはやばかったねとか、あのね、トンネルはもう二度と行きたくないねとかみんな言ってる後ろで、窓のとこにカーテンがこうベージュ色のカーテンみたいなのがかかってるんですけど、その部屋の4人の中で一番勘の強かった女の子が、ああ、なんか今こういう話してると寄ってくる気がするとかって言って、で他の女の子たちが、いや、やめてよ、そういうの、みたいに言ってるときに、はい、さ、他の子たちが怖がってる後ろで、そのカーテンが勝手に開いてくるんですよ。え、いや、怖。そんなことになってたんですか？それ、うん、それ画面ちゃんと映っ、まあ、当時販売してたから、その動画も販売してて、で、その時いた子に後日全員、あの、事務所に来てもらって、動画見てもらって、これ気づいた？って言ったら誰も気づいてない。で、ほら、その時はほら、カメラをやっぱりみんな向いて喋ってるから、はい、カメラの方に意識があるじゃないですか。うん、だから、そっちをこう、目指して喋ってるから、意識してないんですよね、後ろで何がやってても。うんうん、でも、話の内容で、その、今日は怖くてどこが怖かったみたいな話から、あそこはやばかったよね、とか、舞ちゃん泣いちゃったもんね、みたいな話をみんなしてる後ろで、本当に、スーって動くんですよね、カーテンが。だからなんかそのいつも思うんですけど、はい、心霊現象否定派の人っていうのは、うん、まあシミラクラだよとか、それは錯覚だよとか聞き間違いだよって言うんですよね。例えばそのラップ音みたいなものが鳴ってもたまたまそのなんかがぶつかったり落ちたりしたような音を、うん、ラップ音っていう名前をつけちゃうことによって心霊現象っぽく受け取ってるだけだよって言われるのはまあ分かるんですよ。まあ冷静な意見としてそういうこともあるだろう、誤解もあるだろう、錯覚もあるだろうと、うん、ただシミラクラにしてもラップ音にしてもそうなんですけど、なんでそのタイミングで起こるのっていう時に起こるやつがあるじゃないですか。どうでもいい時にバチンとか鳴っても、あ、なんか今矢鳴りがしたんだねとか、なんかこう勘違いだねって言えるんだけど、
誰かがすごい怖い話をして、で、この部分っていうのは、実はあんまり話しちゃいけないって言われてるんだよ。その人の名前はね、みたいな、これ一番重要な時に行った時に、バキバキってなったりとか、うん、まあ、さっきみたいにその、なんかこう、改心しようとしたのに急に切れたとか。いや、もう思い出した。怖っ。うん。そういうなんか、機械的なトラブルとか、音とかっていうのが、一番その話してる内容とか、取ってる行動の一番重要な時のタイミングに起こるのは、あまりにもちょっとタイミングが良すぎて、勘違いじゃないんじゃないかな、と思ってはいるんですよね。わかる気がします。なんか複合的なんですよね。なんかその、この条件、この条件、しかも、なんで、一個だけ、一個ずつ取ればそんな、もしかしたらたわいのないことかもしれないんですけど、重なるとか、たまたま何かとリンクするとか。そうなんですよ。あると思うんですよね。で、私もね、この間、夜心霊スポットに行ったんですよ。はい。で、まあ、すごい雨が降って、やっと雨が上がった時に着いた公園が、あって、そこずっと散策してたんですけど、途中ね、めちゃくちゃカラスが鳴き始めたんですよ。まあ、これ自体は、まあ、夜中ね、深夜2時とはいえ、カラス、私たちが明かりつけて行ったからカラス鳴いてんだなって思ってたんですよ。はい。最初はね。はい。それが移動するとカラスがついてくるんですよ。はい。で、なんかカラス、なんか襲撃されるんじゃないみたいなんで、そこまではまだそんなに考えてなかったんですけど、はい、不意に私がめちゃくちゃ頭痛がし始めて、で、カラスの鳴き声はその時点で止まったんですよ。それで、これも後で考えたらなんですよ。その時は意識してないんですけど、あれ、頭痛いですってなって、いやでも気のせいですよねなんて言いながら、あ、どっちかなこっちかななんか言いながら、こうちょっとこうなんて言うんですかね、ああいうの、こうちょっと休憩所みたいな、公園の休憩所みたいな、まあ、ところがあって、そのベンチのところ行ったら、なんかここもっと頭が痛いですってなって、半信半疑で言ってたんですよ。で、じゃあここでちょっと磁場調べてみましょう。磁場っていうか、その磁力、で、もしその磁力が出て電磁波も出れば、これはなんかその電気が、なるほどね、けど、まあ、片方だけだったら、よくほら稲川さんが磁場がっていう昔言ってたから、ちょっと調べてみようっつって、半笑いで調べたら、磁力が出たんですよ。はい。でも電磁波は出てないんですよ。はい。で、これは電気じゃないって話になって、単純に磁力がここにあるってなって、はい、で、もともとじゃあここは磁力があんのかなって、床に近づけたりこう話したりしてたんですけど、変わんないし、おかしいおかしいって言って、しばらくしたら急に磁力が下がり始めたんですよ。で、それと同時に私の頭痛がなくなって、何にも、本当に何にもないフラットな状態に戻っちゃったんで、逆に怖くなって、っていう、そういうこう重なり、偶然が重なるというか。カラスって、ちょっとその、まあ、色とかね、その、形状とかも含めての思い込みもあるとは思うんですけど、なんかその心霊スポットとかで出会うと、ちょっと不吉な感じしますよね。そうですね。まあ、なんかちょっと騒ぎ方もあるじゃないですか。何かこう、ね、敵視してるだけなのか、ちょっと起きちゃったじゃんって文句言ってる程度なのか、賢いんで、カラスって。北海道の怪談語りでの翔平さんにね、以前その撮影の時に情報を教えてもらって、ものすごく交通事故というか人身事故が起きる踏切があって、で、あまりにもひどいんで、調べてみたらその土地が、もともと踏切を作った土地が、なんかその、いじっちゃいけない土地のところを動かして無理やり線路を通したから、で、踏切にしたからだ、みたいなことが地元で分かって、まあ、ただの迷信かもしれないけど、こんだけ事故が続くんだったら、つって場所を移して、で、そこになんか異例のお地蔵さんを建てたんですよ。そしたら、数は減ったんだけど、やっぱり時折その人身事故、まあ駅があれば人身事故って一つか二つあるもんなのかもしれないんですけど、周辺の駅に比べてもやっぱり多いって言うんですよね。あれ？それ、駅の、線路の外側にお地蔵さん立ってるところですか？そうそう。あ、行きました、私。行きました。僕もね、あそこに行ってね、カメラ回していたんですけど、
僕らが行くまで何の音もしてなくて静かだったんですよ、午後の3時とか4時で。でまあまあ、ああでも駅だから周りも近代的で大きなビルも建ってるし、うん、確かに踏切の周りっていうのはちょっと奥に林みたいのがあるけど真っ暗なとこでもないし、でお地蔵さんも一応外側にはあるけどきちっとした作りで線路の方向いてるし、うんうん、おかしなこともないねって言おうとしてたら、まあその時北野さんも一緒にいたんですけど、うん、その急に北野さんがあれって言い出して、うん、なんすかって言ったら、ほら見てみろよって言われて見たら、その事故がすげえ多かったよっていう線路のもともとあった位置と動かした位置の範囲の、うん、その横にこう何十メートルかある範囲の林のところにだけカラスがすげえ集まってる。でそれもカメラで撮って多分放送流れたと思うんですけど、はいはいはい、別に網もなければ何の柵もないんですよ、うんうん、ずっと線路沿いに林がっていうか、まあ多分防風林的な意味で木が植わってて、ずっと線路沿いを何百メートルってこう木があって林があるのにカラスが集まってるのはその一角だけなんですよ。うん、でそこでギャーギャーって言いながらこう飛んで、また飛んで移動したかなと思って、でもその範囲でしか移動しないんですよ。あれ何なんですかね、あれが分かんない。あれがえなんでこいつらこの範囲しか飛ばないのってみんなで不思議に思ってたんですよね、うん、そんでさらに俺が気づいたのは、あれこんだけカラスの音が聞こえるってことは周りが静かだってことなんだけど、そういえば俺らここに来てから 3,40 分撮影してるんだけど、はい、その間電車が一歩も走ってないから、うん、静かだってことに気がついて、でいくら北海道の、まあ、郊外の駅だと言っても30分40分に1本ぐらいなんか上下線どっちか通るだろう、それなりの線が線路があるから、確かにあそこおかしいなと思って俺聞きに行ったんですよ。はいはい、駅舎に聞きに行ったんですよ、うん、そしたら45分前に人身事故が起こって電車が止まってますって言われたんですよ。こんな偶然あると思って、はいはいはい、いやそうそうそう、だから私はその、はい、私がいた時はそのカラスもいませんでしたし、はい、電車も通ってたんで、はい、と思って今聞いてたんですけど、はい、そういうことですか、はい、だから僕ら行った時だけ、はい、確かにその電車がついてないから駅のホームで待ってる人はいっぱいいたんだけど、うん、電車の音自体がしないから静かなんですよね、うん、で喋ってても結局他にこう妨害する音が何もないからスムーズに取れてて、でカラスの音に気づいて、あなんだよこのカラスの数って、なんでこいつらこの範囲しか飛ばないんだよってビビってたら、そういやさっきから一歩も電車来てないなってなって、で、うん、駅舎に聞きに行ったら45分前っていうからちょうど我々が来る5分前ですよって話になって、はあなるほど、これ呼ばれてんじゃないのって、ほんとさっき静さん言ったようにこれ呼ばれたんじゃないのってなっちゃって、はいはいはい、でそうそう北海道ぶらりなんですね、うんうんうん、でこれとりあえずなんかここあ、まあ、別に真夜中でもないし郊外でもないし無人ってわけでもないんだけど、うん、怖いからちょっとこれお地蔵さんに手合わせて終わろうかって言って、お地蔵さんに手合わせて、うん、で帰ろうとしたら急に電車が到着しますってアナウンスが鳴って、うん、なんか日常を取り戻したというか、あれみたいな、なんですかね、巡り合わせというか何なのか。あとね結構放送には載ってない、ちょっとまあせっかく今聞きにくれた、ね、来てくれた人たちに対してちょっと裏話というかを話すと、はい、放送にはわざとらしくなるのであえて載せてないんですけど、うん、現場で結構北野さんがここおかしいよなっていうことがあって、うん、でまあ監督にも言うんですよ北野さん、まあ、これあのわざとらしかったら消しておいてくれって言うんですけど、俺なんかここおかしい気がするんだよなっていう話をすることがあって、それをだいたい裏取ると当たってることが多いんですけど、あその駅舎の時も俺がその階段登ってその駅舎まで入ってって情報聞いてみんなに伝えて、あ
なんかこういう理由で我々が来る5分前に人身事故があって言ったら、ってなったんですけど、うん、俺が登ってったその階段のところ、まあ、北海道だから屋根がついてるんですね、階段のところにも雪がこうかぶさらないようにってことで、はい、屋根がついてる通路みたいになってる階段なんですけど、そこのところを北野さんがずっと見てて、なんかな、ここら辺雰囲気悪いよなとかってこう手でその階段あのあたりをこう大まかにこう指さしてたんですよ、うん、これ悪いよな。でその時はその日は撮影だったんで、その時には分かんなかったんですけど、後から翔平さんにお礼言って、うん、駅舎のとこすごいっすねって話したら、あそこはなんか一番ひどい事故はその踏切のあのところで飛ばされた女の人の首だったか腕だったかがその駅舎に登っていくところの階段の屋根の方まで飛ばされたんですよって言ってて、はい、うわ北野さんがそこやばいって言ってたんですよって話になって、はい、で多分これ使われてないんですよ。あいわゆるあまりにもそのえぐいっていうことと、うん、はいはい、そのまあ亡くなられた方の事故を晒すようになっちゃうから多分やめようっていう判断とかもあったし、多分そのテレビ的なレギュレーションでね、うん、あんまり事故のことをリアルに伝えないでくれっていうのも今あるから、うん、そういうのもあって多分省かれちゃってるんですけど、まあこれはねちょっとその怪談放送のあのリスナーの方向けなんでちょっとえぐい話をしちゃうと、実は現場で結構北野さんがなんかここやばいんじゃないのって言ったのが後からちゃんと裏取ってみると当たってること多くて、うん、ただ北野さん自体は番組にそのあんまりね霊感とか霊能力みたいな言葉を持ち出しちゃうと、うんうんうん、それが支配的になってこうフラットな意見とか冷静な意見が出づらくなっちゃうから、うん、お前らではそういうのはあまり使わないし、うん、まあワンポイントとかねその愛知意見として見える人からするとこういうとこってどう見えるのみたいな意見としてはいただくけど、うん、メインの意見としてはあまり使わないし多分映像に乗ることもあんまないんですけど、うんうん、結構現場では北野さんがそういうのを言い当てることがあって、うん、あの方は勘がすごい実は強いと思いますよ。ああ、私もちょっとわかる気がします。わかる。しずくさんもそういうのってなんか感じたりします？他のスタッフとかは全然平気でいるのに、うんうん、現場に行ってなんか自分だけここはみたいな。ね、ありました、ありましたし、そのそれこそその北野さん、うん、そう、私もこれ一回だけ私ね、お前らに出させていただいたことがあるんですけど、うんうんうん、あの時にもうカメラ回してない時に北野さんがおっしゃってることが、あ、はい、北野さんもじゃあ同じように思われてたんだって思うようなことをおっしゃってたんで、なんか結構感のあるね、鋭い方なのかなって思ってて、今聞いて納得しました。あとね、私もだからその心霊 VS 人間シリーズっていう、まあ、はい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 、あれね、やっぱ心霊スポットのロケ行くことあるんですけど、あ、もう厳しいとこ行ってますね。あれもすごいですね。ね、そうなんですよ。あれでもなんか私あんまりそんなにどっちかっていうと嫌いなんですよ。その心霊スポットに行って具合が悪いとか、うん、なんか寒いとか、ああいうのをあんまり言いたくないし、うん、あんまり信じてなかったんですけど、うん、たまにそういう風に自分がなることがあって、で、一回ね。まあ、ここの橋でめちゃくちゃやっぱ頭が痛いってなったことがあったんですよ。で、しかも歩いてたら痛くなったり痛くなくなったりするんですね。はいはい、はい、でどこが一番痛いだろうって移動して、で、あ、ここですねって指さしたところを、はい、前田監督が、あ、え、上これへこんでんじゃんって言って誰かが乗り越えた跡があって、足型がついてて向こう側に、でそれでうわーってなったこととかはありますね。あ、やっぱりでも勘の強い人ってそういうとこで レーダーというかね、いや働くんですね。私はあんまり勘強い方じゃないと思いますけどね。でもしずくさん、でもあれなんですか、しずくさん的にはずっと強いっていうよりはある一時期強くてまたなんかこう見えなくなっちゃったりする感じなんですか？俺そのほら、はい、加減がわからないから霊感のある人ってすごい興味があって、はいはい、なんかその見える絵も気になるけど、うん、なんかその体調的に元気な時は見えるとか疲れてる時は見えないとか、なんかこう変化があるのかなと思って。どうなんですかね。私だからその子供の時は、はい、なんか見てたっぽいんですよ。ただその怖すぎて記憶を割と消しちゃってるので全部覚えてないんですけど、
で、あと大人になって本当に本当に一時なんですけど、1年か2年の間だと思うんですが、はいはい、あの本当に人とかの区別がつかない、人と人じゃない人との区別がつかないぐらい割とはっきり、はいはい、後でそういやちょっと色素が薄かったようなとか、ああ、はあはあはあとか、あそこに人いるのそういやおかしいよねとか、振り返ったら消えちゃったとかいうことが、はい、色味ね、はあ、そう、これもなんかいろんなパターンがあるみたいで、フルカラーで本物の人に見えるような人もいれば、うん、白黒で見えるって方もいたんですよね、雑誌でインタビューしたら。ああ。てる方は色がないのよと。どうなんですか、だからその時は気づいてないじゃないですか、こっちも意識して見てるわけじゃないので。はいはい、あ、なるほどね、そうかそうか、後からってことなの。そうなんですよ、その時はだから普通の人だと。で、大体その色彩も薄いながら、なんとなくそれに違和感をあまり感じずに捉えてるんですよ。はあ。後から考えたら、そういや何色だったのかって言われたら、そういや分かんないなとか、いうのはあるかもしれないんですけど。なんかね、その、うちのキャスでも結構話題になるのが、まあ、うちのキャスにもその、ある程度勘の強い人が何人かおられて、はい、写真出したりとかお話ししたときに、こういうことなんじゃないかみたいなこう推察をいただくことあるんですけど、うん、なんかその生まれついて持ってる人もいるんだろうし、まあ、いろんなパターンがあるんでしょうけど、うん、生まれついて勘みたいなものを持ってる人もいれば、途中から何かの加減で急に見るようになる人もいるじゃないですか。どうなんですかね、私はなんかその持ってるんだけど、そのなんかこう、ほら、なんか自転車もそうですけど、乗れるまでって大変じゃないですか。はい、はいはいはい。で、乗れるようになったら、もう別に何も考えなくても乗れるじゃないですか。ああ、ただなんかこう、意識できるようになるまでは、結構なんかぼやっとしてるけど、一回認識しちゃうと、もうそれしか見えないみたいな感じになるって感じですかね。認識、そうですね。一回認識すると、あのもうチャンネルが合いやすくなるというか、あ、これが見えてるってことなのかってなっちゃうんじゃないかなと。いや、あのね。はい。自分のその新潟の知り合いの農家のおじいちゃんで、うん、カエルと話せる人がいるんですよ。カエル？うん、あの自分で、まあ、コシヒカリ作って農家やってるんですけど、はい、若い時から別に飼ってるっていうよりは畑に行った時にたまたまその場にいたカエルとかがいると手の上乗っけて、うん、でなんかね、俺も一回見たことあるんですけど、そのおじいちゃんが、まあ、捕まえ方がうまいのかなんのかわかんないですけど、捕まえるとね、逃げないんですよね、うん、こうそっと捕まえて、おお、お前いたのかとか言ってこう手の上乗っけて、なんかゴニョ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 言ってるんですよね、はい、で、ああ、まあたまたまそういう生き物とかが好きなじいちゃんなんだなぐらいに俺最初思ってたんですけど、うん、そうかそうかって言ってて、じゃあ帰るかって言い始めるんですよ、うん、で、え、じいちゃん何って言ったら、雨が降るって言うから帰るべえかって言って片付け始めるんですよ、うん、水筒とかで自転車にガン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 荷物積んでクワ積んでってやるから、え、それは誰が雨降るって言ってんのって言って、俺スマホとかでこう天気予報見ようとかしたら、うん、カエルが言ってらーって言うんですよねで、それ言ってたら本当にポツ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 降り始めて、はい、で、ほら降ってきたって言って、あ、本当だって言って、で、そんなことが何回かあって、周りの人に話聞くと、うん、あのじいちゃんは昔から不思議で、犬とか猫だけじゃなくて、蝶々だったり、カエルだったりとか、釣った魚だったりとか、となんとなくそういう風な意思疎通みたいなことを勝手にやってて、で、周りは最初みんなやっぱりバカにしてるんですって。うん、まあ、たまたまだよとか、なんかまあね、いい加減なのが逆に作用して、ね、こう、たまたまこういい方に行ってるからなんか能力みたいに見えてるだけだよみたいな、最初みんなバカにしてたんだけど、うん、何年も何年も畑やったりとか田んぼやったりしてるうちに、やっぱり田舎だから道で会ったりすると、ああ今なあって、鳥がどうのこうの言ってるからお前も帰った方がいいぞって言うと、その後に本当にバーッと雷雨が降ってきたりとかするから、あのじいちゃん言ってることが本物だってだんだんこうなってきてで、俺も面白いじいちゃんいるから会いに行ってみって言われて、前に行って何回か会ってるうちに、あ、このじいちゃん言ってること当たるなってなったんですよ、うん、でね、
まあ、ここまでだったら、まあ、珍しいじいちゃんが田舎にいたっていう話だけなんですけど、俺、これも、まあ、霊感ではないんだけど、第六感的な方の感のなんか強い人が、感覚的にこう、分かるっていうことなのかな、なんとなく意思疎通ができてる感みたいな特殊能力なのかなと思って、うん、そのじいちゃんと、まあ、鍋囲んで酒飲んで仲良くなってこう話をしてたら、そのじいちゃんがそういうことが分かるようになったきっかけっていうのが、うん、結構ね悲しい話だったんですよ。その小学校時代にお父さんかな、お父さんが酒かなんかで肝臓をやられて早くに亡くなっちゃって、うん、で新潟の、まあ、当時のもう何十年も前、50年とか60年前の新潟ですから、今みたいに別に町場に出てもそんなに職業がいっぱいあるわけじゃなくて、大体がみんな農家とか建設業とかってね、土木工事かの畑やってるかのどっちかみたいな人が多かった時代に、うん、お父さんいない家なわけだから、やっぱり家計が大変なわけじゃないですか、うん、でうちの親父も若い頃そうだったって言ってましたけど、学校なんか行かなくていいから畑手伝えって親に言われるっていう暮らしのことが割と当たり前な時代があって、だから高校とかも中学とかもなかなかその行けない時があったんだってうちの親父がよく俺に話してたんですけど、そのじいちゃんもやっぱり家がそういう状態なんで学校に行けないんですよ。でお母さんと一緒にその畑やったり田んぼやったりしてなんとかここをしのいでるみたいな状態で、たまに学校行くじゃないですか、うん、でやっぱり意地の悪いのがいていじめられるわけですよ、うんうん、あいつんち貧乏だぜとかね、ズボンがほら作ろってあったりすると破れてるズボン履いてらとか、あ子供ながらのその無邪気ないじめがあるわけですよね、うん、で彼とおじいちゃんとしても、まあ、当時は子供ですけど、たまに行って学校でそうやってなんかのけ者にされるぐらいだったらお母さんとかにありがとうねって、お前はいい子だね親子子だねって言われて家で働いてる方が気が楽なわけじゃないですか。そうですね、ね、どんどん学校も行かなくなって義務教育っていうのは名ばかりで、なんとかまあ卒業をなんとかまあ仕方がないから認めてあげようかなぐらいしか行かなくて、まあ出ちゃって、で終わっちゃってるんですよ彼の学歴っていうのは。うん、そういう孤独な少年時代を過ごしてきた時に、誰が友達かって言ったら、もうそれこ そ畑とかに仕事に行ってる時に見かける野犬だったりとか野良犬だったりとか田んぼにいるカエルでしかないんですよね。はでその時にある時こう潰れちゃ、なんかね、なん自転車だったか馬なんかの荷車だったかのタイヤの下あたりにいて、知らないで動かしたら潰しちゃいそうだったカエルがいたんで、うん、お前危ねえよって言って拾って川の方に投げてやろうとしたら、ポーンと投げた時にそいつがありがとうよって言った気がしたんです、気がしたんです、うん、言葉で聞こえたわけじゃないけど、それ以来なんとなくその分かる感じがするんだっていうんですって。ただこれを言うと絶対またバカにされるしいじめられるから、まあばあちゃん、その連れ合いのね、うん、奥さんねのばあちゃんにしか今まで言ったことねえんだけどなって言ってたんですよ、うん、だから村の他の人にも説明してないと、うん、なんも好きなように言わしとくんだけど、俺が聞こえるようになったのはそういうことなんだって言ってて、なんかそのいろんなタイプ、まあ、一つのタイプじゃないと思うから、生まれつき持ってる人もいれば親が強くてみたいなので、こうなんか継承みたいな形で霊感が強い人もいるんでしょうし、そういう人実際取材してますけど、うん、なんかその一つのあるタイプの一つにこう心が傷ついたりとか深いなんかこう悲しみを負った時に、なんかそれを埋めるような形で霊感めいたものを与えられて、うん、なんかその普通の人の、まあ何が正常で何がノーマルかっていうと、まあいろいろ定義があるからまだ厄介になるんですけど、その普通の人が普通に感じる幸せがなかった代わりに、うん、まあある意味きれいに言えば神様がギフトとして与えてくれて、そういうなんか鳥とか、生き物となんとなく意思疎通ができるようになったというふうな感じの人もいるのかなと思ってて。なるほどね。
なんとなく我々怪談が好きな人間って、はい、なんか霊感をなんか魔法の力みたいにちょっと勘違いするとこあるじゃないですか。幽霊レーダーであり見つけた後は幽霊に対してなんかこう条例だの条例だのみたいな攻撃的な魔法的ななんか力を発揮する能力みたいな感じ、はいはい、ちょっと勘違いするとこあるじゃないですか。でも俺霊感ってそういうもんじゃないと思うんですよね。そうですね。なんか私とつまちをさせて、ね、この不思議な方って普段毎週日曜日、はい、いろんな方から会談をいただいてるんですけど、はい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 、そこで話を聞いてるうちに、まあ、霊感と霊能って、まあ、ちょっと違うなっていうのと、うん、霊能ってね、結構誰かやっぱり家系が気づいてたりとか、あると思うんですよ。やっぱその特徴的な。ただ霊感は、その、割と、こう、開花するきっかけがあって、でそれがどこに向かうのか、うん、さっきおっしゃったようなその動物の話が聞けるっていうのは、はい、まあ、一つの方向性であって、はい、第六感のうちの一つなのかなって、その時の環境によって、うん、特化するこうタイプが違ってくるのかなとかいうのはちょっと思いますかね、うんうん、本当に霊能の本になってくるとちょっと常識が全然違ってくるんですけど、うん、でもなんか霊感っていうのは本当になんかそうですね、環境ってある気がします。私もなんかその一緒くたになんか一つにね、こう、うん、割と雑にまとめられて語られてしまうことが多い気がしてるんだけど、うん、取材とかをさせてもらうとやっぱりその十人十色なんですよね。いろんなきっかけで見えるようになったり、そうですね、元から聞こえるようになったり、あとその一人でいるときは何でもないんだけど、友達ですごい感強い子がいて、その子といるとめちゃくちゃ自分もなんか感が冴えちゃう子とか、ああそれは分かりますね。共鳴する感じっていうんですかね、うんうん、桜井さんはじゃあもう全然今まで一回もご自分では見てないって感じなんですか？多分一、うん、回だけはっきり見て、まあ、これはもう言い逃れようがなく、うん、はっきり見たなっていうのは1回だけなんですよ。それはいつぐらいの時ですか？高校生の時に、うん、僕片親だった時期があって、うん、その時期から僕ずっとその母方のばあちゃんが、うちの母の お袋に、俺からしたらおばあちゃんに、うん、ずっとガキの頃からもう小学校の低学年の頃からずっと面倒見てもらってたんですね、うんうん。で、高校の時にそのばあちゃんが、腎不全で亡くなって、で、その時僕、母親とかと交代に、その、爪で、その病院に泊まり込んで交代で面倒見てたんで、修学旅行に行けなかったんですよ。うん、そしたら、仲間の、昔からもう仲間の、古い仲間のやつが、桜井がその、修学旅行行けなかったから、3年の時に卒業旅行に行こうと、うん、で俺の実家が俺の親戚のおばちゃんがで温泉宿でやってて、裏山がすぐスキー場なんだと、プライベートスキー場みたいのがあって、すごくいいとこだからそこ安くしてくれるし行こうよって言って温度取ってくれたんですよ、うん、でそこに行って2日目かなんかに温泉入ってきて、湯沢町行こうぜって一緒にそのまあ何人かこう別れて入ってて、俺と一緒にたまたま同タイミングで会った友達と湯沢町行こうぜって言って風呂入った後に、その宿の前に少しで、ね、こう何十メートルか下に下がってるところに国道が通ってて、その上を陸橋が渡ってるんですね。国道に降りていける陸橋があるんですけど、うん、雪国だからやっぱりさっき言ったように北海道みたいにこう壁と屋根がついてるんですよ。通路みたいになってて、でその先に階段がついててこう降りていけるんですけど、その通路の途中で窓を開けて、まあごめんなさい、ちょっと時効なんで失礼すると、タバコを吸ってたんですよ。湯沢町に友達と、いい湯だったなってタバコを吸ってたら、その今僕らが来た宿の方の通路からカツカツカツって足音がしたんで、うん、そっち見たら、すごい綺麗な女の人が歩いてきたんですよ。うん、もちろんフルカラーですよ、うんうんうん。普通の人としか思えない。で、なんかね、コートっぽいの着てて、スラッと背が高くて、黒い髪がすごい長くて、ヒールみたいな感じで、すごい綺麗な人だったんですよ。だから、
まあ、高校生だったし、俺のその横にいた友達が声かけちゃおうかなって言い始めたんですよ、うん、だけど俺、いやだってこの後みんなで鍋が来て宴会やろうって言ってる時にね、お前一人だけそれナンパしてうちそれうまくいって一人だけ出かけてきますってなったらみんなも気まずいからやめろって言ったんですけど、うん、いやあの子だって友達とかと来てるかもしんないじゃん。で今日じゃなくても明日スキー場で会おうねって約束だけでもできたらみんなも盛り上がるじゃんって聞かないんですよ、うんうん、だからまあそのノリのいいやつだったからまあじゃあもう言っても聞かないだろうが、はいはい、じゃあまあまあ勝手にチャレンジして失敗してくださいって言ったらわかんないよなんて言ってたうちに、まあそういう話してるうちにもこう近づいてくるじゃないですか、はいはい、で結構ね 2メートルとか3メートルとかもう本当に近づいもうすぐそこにいるっていうくらいになった時に、はい、俺の友達がよしって言ったからあこいつ本当に行く気だと思ってその様子を伺ってたらその女の人が急に俺の方にぐわって正面向いて歩いてきて、うん、ぶつかったんですよドーンって肩に、うん、で肩にぶつかってその窓の今タバコ吸っててこう肘を置いてたところ窓からぶつかってドーンってそっちぶつかってこう下の何十メートルか下の国道に落ちそうになって、はい、でその後その女の人は何にも言わずにカツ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 ってすごい早足で行っちゃったんですよ、うん、で友達横でポカーンとしてるしで俺は俺でぶつかられてびっくりしてなんだこの人と思ってそしたらその友達があいつ謝りもしねえって言って、うん、その女の人がその行った先っていうのは通路のどん詰まりがあって左右にこう国道に降りていけるどっちもこう階段があるんですね降りていく階段があって、うん、そこも屋根と壁があるから曲がっちゃうと見えないんですけど俺らがポカーンとしてるうちにすごい早足で行ってその女の人が左側の降りる階段を曲がって降りてったんですよ、はい、でその友達がちょっと文句言ってくるってバーッと追いかけてったんですよ、うん、で俺もしばらくポカーンとしててびっくりしたんだけどちょっと時間が経ってからなんだあの人失礼だなって思って、うん、でその窓から降りてく方の階段の一番下の出口のとこを見つめてたんですよね、はい、だって道が一本しかなくて壁と屋根があるんだから降りる階段を降り始めたらもうその出口にしか行き場はないんですよ途中で道がないから、うんうんそしたらしばらく見てたらその追っかけてた友達が降りてきたんですよバーって外に、うん、で女の人いないんですよおで、はい、下であれって言ってるから俺もそっち側見て窓ガラスから女の人はって聞いたらいないって言うんですよ、でこいつがいいから戻ってこいよっつって戻らせてでもう食事の時間だって言ってたから一緒に急いで宿戻ったらそいつが宿戻った途端に寒いって言い出して、うん、本当に漫画みたいに押し入れの積んである布団の後ろに入り込んじゃって出てこなくなっちゃったんですよ、うん、寒い頭が痛いって言い出してでそいつが朝までずっと出てこなくて寒い寒いって言ってて、うん、で朝起きてしばらくしたら寝ちゃったんでしょうねふとその押し入れの中で、うん、で朝起きてお前どうしたんだよって言ったら何にも覚えてないんですよ。え、どこから記憶がないんですか。いやそのお前と風呂入って湯冷めに行ったんだみたいな感じでもう風呂入ってるあたりから適当なんですよね。自分で入ったんだよお前って言ったのに信じないんですよ。またなんか俺お酒飲ましてなんか変なあれでしょ罰ゲームかなんか食らわしたでしょみたいなこと言ってていやいや違う自分で入ったんだって言ったのに気づいてないんですよ。で俺もそのぶつかられた女の人が確かに今考えてみると、うん、雪が積もってて宿で長靴借りて歩いてる状態なのにだってスキーができるんだから、はいはい、雪が積もってるんだから、うん、ヒールってことはねえよなと。確かにあの雪の中をあの人ヒールで歩いてきたのか。いや今考えてみると着てる服がめちゃくちゃ薄着だったよなと思って、うん、おかしいなと思ってそれ宿のそのまあ沢村っていう友達の親戚の家のおばちゃんにがやってる宿なんですけど、はい、見てみたんですよねおばちゃんに、うん、そしたらあんたそれどういう人だったって言われてまあこんな色の大体だけど
こんな色の服でとかって、こう服の色とかなんとなく覚えてるんですけど、うん、不思議なことにね、顔を覚えてないんですよ。はあ、わかる。あ、うん、普通向いてて、はいはいはい、ロングヘアをこうやって、本当雫さんみたいに長い髪で、うんうん、真ん中から分けてて、ストレートにストーンってこうやって髪が降りてたから、確かにまあ顔が見づらいのはあるんだけど、でも正面から見てたから、うん、目鼻立ちのイメージがないわけないのに、うん、今考え真っ白ののっぺらぼうなんですよね。ちょっとわかるかも。でもなんか表情とかはあの記憶にはあるんですよ。ただ形容がわからないんですよね。わかんない。形状とか絵に描いてって言われるとわかんない。わかんない。例えば切れ目が長かった目がパッチリしてたとか二重だとか、そういう印象が全くないんですよ。わかる。顔の輪郭だけなんですよ。はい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 。そしたらそのおばちゃんが話してくれたのは、3年前にその宿に春スキーに来た大学生のカップルがいて、はい、でその別れ話がなんかあったのか、その女の子の方がその俺が肘をかけてた窓の立橋のから飛び降りて、うん、下の国道に落ちて死んでるんですよ。ああ。それで俺なんとなく分かったのは、はい、見つかられたんじゃなくて、あの子飛び降りたんですよ。そうでしょうね。で、俺がヒール薄着と思ったのは春スキーの格好だからなんですよ。ああ、なるほど。で、その時、いや、もうやっぱり旅行でみんなで行ってるから、写真いろいろ撮ってるわけじゃないですか。はい。で、その時ってまだスマホとかがなかったから、映るんですで撮って、で、一週間ぐらい長く泊まらせてもらってたんで、うん、途中で一回その俺が、町場のカメラまで行って、現像してくるわって現像してきたんですよ。うん、で、その、女の人にぶつかられて消えちゃったっていう事件があった次の日に、気分悪いから俺明日朝写真印刷してくるねって言って、現像してくるねっていうか、取り行ってくるねって言って取り行ってきたのね、うん、でほら楽しい思い出見てみんなでまたねバカ話して宴会で盛り上がれば少し気分も変わるだろうと思って、で写真を持ってきたらやっぱりまあバカな写真撮ってるんですよ。なんでそんなとこ撮ってんのみたいな、いっぱい撮ってて何十枚もあってみんなでゲラゲラ笑って盛り上がってたんですけど、その沢村ってやつがあれって言うんですよね、うん、どうしたのって言ったら、部屋の中で寝てる沢村に、いや酔いつぶれた沢村の鼻にみんなですごい数のタバコを詰め込んでもがいてるっていうか苦しんでる沢村を撮ってるんですけど、はい、その後ろにやつが持ってきたバッグが映ってて、はい、で、やつ、もともと、剣道部の部長で、ずっとスポーツマンだったから、持ってるバッグが、みんなわかるかな？エナメルの黒いバッグで、餃子みたいな形してる黒いバッグで、プーマっていう、うん、スポーツメーカーのね。スポーツバッグですね。はいはい、はい。エナメルバッグがあったんですよ。はいはい、で、まあ、それって雨とか弾く、エナメルなんで雨とか弾くから、うん、やつそれ好きで、いつも使ってて、それ持ってきてて、枕元にそれを枕代わりに置いてたんですけど、うん、そのエナメルバッグの彼の頭が映ってる横にそのエナメルバッグがあって、そのエナメルバッグの表面に女の顔が反射してるんですよ。でこれ部屋の中の写真だよねってなって、男4人で行ってるからこの女の人誰だっけって話になったわけですよ、うん、で宿におばさんとおじさんで宿やってて、割と年のいった30代ぐらいの人はお手伝いさんというか、まあ、いるんだけど、こんな若い人いないよねって話になり、うん、大丈夫ですか？で、うん、他の写真も見てみたら、他の何十枚ある写真も全部女が写ってるんですよ。それはもう反射っていうかバックに反射する形で写ってる。あのね、昔ながらのね民宿なんで、トイレも木の板なんですけど、はい、窓ガラスっていうかその小さい明かり取りの、ま、今中で誰か人が使ってれば明かりがついてるよって分かるぐらいの、はい、ちっちゃい窓ガラスがはまってるんですね、あのすりガラスで、うんうんうん、そのすりガラスの表面に女の影が映ってたりとか。じゃあもうバラバラなところに、バラバラのところに。で
さすがにそれでみんなちょっと震え上がって、うん、おばさんに言ったら、おばさんがすぐにどっかに電話かけて、うん、おじさんがその車出してくれて、お前ら乗りなさいって言われて、写真持ってきなさいって言われて、で、その行った先っていうのが地元のお寺で、うん、そのおばさんの家が昔からお世話になってる住職さんがいて、うん、住職さんはね、この子たちがね、2日ぐらい前にねって話されて、うん、でほら覚えてますか、3年ぐらい前にあの新聞に載ったあそこのうちの立教のとこから飛び降りちゃったのっていう話をして、うん、で自殺がね、別れ話でもつれて、ほら自殺した女の子いたでしょうって、そのこと、その子あったみたいなんだけど、写真今見たらこれみんな女の影が写ってるのよって言って説明したんですよ、うんうん、そしたら住職さんが俺らに向かって、うん、ああ大変だったねーと、ついてきちゃったねーと、で、でもね、奥さんこれ自殺じゃないねって言うんですよ、写真見ながら。え、うん、落っことされてるねって。いや、要は、はい、男女のもつれで別れるんだったら死ぬわって言って自殺したんじゃなくって、うん、多分だけど男の方が何かの理由で別れたかったんだと、うん、ところが女の人の方が別れないって言ったから立教連れてって隙見て窓からドーンと落としたんだよ。だからね、そう言われてみると、自殺するんだったらいきなりコツコツ歩いてきて俺の方にまっすぐドーンってこうジャンプしてくるようにぶつかるようなことってないと思うんですよね、うん、まずそのとここから飛ぼうかっていうところで一旦止まって、窓枠かなんかにこう手をかけて、それでこうよいしょって感じになるじゃないですか。まあ、そうですよね。そうじゃなくて本当にね、こうジャンプしてくるみたいに急にまっすぐ歩いてきたと思ったら、俺の方急にクッと見てドーンってぶつかられたんでびっくりしたんですよ。あ、そういえば変な動きだったわと思って、うん、で住職さんに聞いたら、とにかくこれはまあこれ以上関わっちゃダメと、で今お焚き上げしてあげるからって言って、写真焼いてあげるからって言って、その場で、うん、なんか庭に、なんかその、なんか簡易的ななんか祭壇みたいの作って、で、白菜とか大根とか持ってきて、塩を置いて、酒を置いてってやって、その中に写真全部入れて、灯油かけて、燃やしてってやったんですよね。それはね、その時はね、本当に後から聞いて、あっって思ったけど、生きてる女の人だと思ったんですよ、俺。で、失礼な人だなと思って、なんか変なやつだなと思ったんですよ。うんうんうん、まあ見た目のその外見のね、外見のルックスがすごいモデルさんみたいな感じだったから一瞬騙されたけど、なんかちょっとおかしなやつなんじゃないのぐらいに、その当時の俺たちは高校生のガキだったから思ってたんですけど、うん、今思えばあれは俺色付きの幽霊を見た上にぶつかられたんだよなと思ってな、うんうん、あれですよね、その1個しかないっておっしゃったで経験がすごい濃いですね。でもね、うん、それ以外はその霊感があるわけじゃないから、しずくさんみたいになんかこう不安な気配とかっていうんじゃなくって、だからそのほら前もね、しずくさんも知ってるかもしれないですけど、嵐が来ますよ、東京嵐が来ますよって夜に青山霊園に一人石井くんに車から降ろしてもらって、一晩カッパ来てカメラ回して、嵐の夜の青山霊園にいますとかって収録やってたぐらいだから、全然その怖くないっていうか、わかんないんですよね。そうですね、なんか怖がってらっしゃるのあんま見たことがない気はします。そういえばそうなんですよ、どうしましょうかね。なんか私本当はそれを経験されたから心霊に興味が出たんですか、それともその前から、ね、興味があったのはガキの時に、これこのまま話しちゃっていいですか。どうします、結構1時間経ってしまった。休憩は大丈夫ですけど聞いてる皆さんとかね、しずくさんが休憩があれであれば1回休憩出ても大丈夫です。僕は全然大丈夫ですけど、あ、どうしましょうかね。1回じゃあちょっとここで休憩を、はい、わかりました、挟ませていただいて、はい、ちょっと待ってくださいね。何分、あ、じゃあ一応20分まで休憩します。はい、はい、了解です、はい、じゃあまた後ほど皆さんすいません、休憩してきてください。はい、戻ってきました。はい。あ、
大丈夫ですか？はい、大丈夫です。ありがとうございます。はい、いや、さっきの話も怖かったんですけど、ちょっとすいません、最初にスパチャいただいてる人の名前を、はい、すいません。はい、はい、ですね、最初ここからかな。ハイレグジーナさん、すみません、だいぶ遅くなりましたが、コア版は、館主館主と館長の共演だわっていただいてます。ありがとうございます。で、次のハオさん、2440円いただきました。しずくさんと館長のさらなるご活躍をお祈りしています。いただいてます。ありがとうございます。ジャムさん、館長の甘味台650円。甘味台、ありがとうございます。甘味台、はい、ありがとうございます。そうですね、甘いもの必要ですね。610円あたり、ありがとうございます。それから大木屋のれんさん、610円、お疲れ様でございますといただいてます。ありがとうございます。武藤ですかね。武藤110円で武藤かなと思ったんですけど僕がプロレス好きなんで。あ、でも私でもちょっとお名前は武藤、武藤、あ、そういう意味なのかな。いや、違いますよね。はい、おじっての名前かけてるだけです。はい、須田さん、須田俊、哲也さん、500円いただいてます。ありがとうございます。それからごぼうさん、あ、やっぱり武藤だ、610円。待ってました。最近コメントしてなくてすいません。でもいつも応援してます。声に癒されています。いただいてます。ありがとうございます。以上ですかね。はい、ありがとうございます。ちなみにあれですか、沢村さんっていうのは有名な、いや、あのね、僕の幼稚園の時から高校までずっと一緒だった人なんですよ。そういうお話がたくさんあるんですね。で、そいつがその要はずっとその、まあ、僕の悪いとこもいいとこも知ってるやつなんで、今大人になっても付き合いがあって、はい、まあ、僕がね、一人で暴走してたりすると、お前しばらく黙れとかね、こう本音で物を言ってくれるやつなんですけど、まあ、そいつがその面白いネタをいっぱい持ってるんですよね。バカバカしから真面目な話まで。うちのキャスの中では人気ある登場人物なんですけど。なるほどね。だから、そちらから今出張してきてくださってる方が、そうですね、はい、うちの方聞いてくださってる方が沢村だって反応したんだと思うんですけどね。はい、その時は別にやつはね、大したことはしてないですけど。あ、渡るさん500円ありがとうございます。パスをいただきました。 ありがとうございます。お疲れ様です。そうそう、渡るさん時々来てくださるんですよ。はい、漫画家さんですね。うんうん、イラストかなり綺麗な女の子を描かれる漫画家さんです。ね、甘味台なのに無糖って書いてるね。なるほどね、うまいなうまいな、はい、チョコかなんか買おうと思ったんですけどでも無糖、無糖はい、ゼロ週間かな、ライブ初見です。あ、ね、初見の方も来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあすいません、ちょっと先ほどのね、中途半端のところで切ってしまったんですけど、はいはい、いや、だいぶ濃い怖い話をいきなり経験されて、とよくトラウマにならなかったなって思うような。逆に言うとですね、はい、霊感がないから後から思い返して、うん、ああなんですけど、うん、その時は分かんなかったんですよ。なるほど、まあ、そもそも幽霊だと思ってないんですよ。わかります、わかります。あ、そうですよ、はい、あんまりはっきり女の人ぐらいにしか、しかもだって物理的にぶつかってるわけじゃないですか。そうなんです、そうなんです。僕の巨体が弾き飛ばされてるんで、なんだこの人、酔っ払ってんのかなとか、ちょっとおかしな人なのかなと思ったんですよね。うんうん、で、友達にも、その、追っかけて文句言ってくるっていうから、やめろって言ったんですよ。多分変に絡まれて、はいはいはい、相手の方が女性だからどうしてもね、その、周りの状況知らない人から見たら、うちらがいじめてるみたいに見えるから、うん、変に吹っかけて揉めて、で、この後みんなで宴会やろうって言ってんのに、戻らないとまたあいつらも心配するから、うん、俺が我慢しちゃえばいいんだ、やめろやめろって言ったんですけど、一言だけ言ってくれるとか言って追っかけてったんですよね。うんうん、で、その出口のない通路だから、あれってあいつも言い出して、で、自分もあれってなって、うん、で、もうその時は夜のね、7時半ぐらいだったんで、結構その日も雪は降ってたんですよ。うん、だからその国道の方ってもう真っ暗で、街灯がポンポンと定期的にあるんですけど、そこの明かりのところをしんしんと雪が降ってて、だから女の人が我々よりも先に走ってすごい速さで歩いてったとしても絶対足跡はあるはずなんですよね。うん、折り道1本しかないから、うん、それがいないんですよ。で、その
一本道で左右にドーンと見渡せる国道の一本道で逃げようがないんですよね。だから突然と消えちゃったんですね、うん、消えちゃったんですよ。でこれだけ雪がリアルに降ってて積もってて我々も今出てくるときに家のその宿の周りで自販機買いに行ったりするんだったら長靴履きなよっておばちゃんに言われて長靴を貸してもらってるのに、俺がその女の人が近づいてきたのを気づいたのはヒールの音なんですよね。でまあまあその通路の中はその立橋の中っていうのは屋根と壁があるから雪が積もってないんで、まあ、靴音がしても別に不思議はないんですけど、うん、じゃあここに来るまではあの人はどっから来たの？そうですよね、うん、で、あ、この雪の中をヒールで来たのって話になるんで、どっちみちおかしいんですよ、うん、で顔の印象もなく、なんだろう。 でもねちょっと不思議なのが、はい、当たったのは桜井さんじゃないですか、はい、でも、はい、あのお友達の沢村さん、はい、の記憶がない。あ、そうですね、あの寒いって、まあ、ぶつかられたのはその中川くんっていう子なんですけど、ただその中川くんは朝起きても記憶がなくて、うん、腹減ったとかって出てきて、そりゃそうだよ、だって昨日の夜から何も食べてないもんって話になり、どうしたお前って言ったら、いや何がみたいな話で、はいはい、またなんか俺担いでこん中入れたでしょみたいな話になって、うん、いやいやいやっていう、どっか記憶がだからそのもうあやふやになる前からもうどっちかったらその何か取り憑かれてるような状態だったって考えるのが自然だと思うんですけど、う、ね、うん、だからその立教にいたこと自体があんまりよろしくなかったのか、うん、毎日のようにその女の人はそこから突き落とされてるのを繰り返してて、たまたまそこに居合わせたのか、どうなんですかね、階段的に言えばね、階段的に言えば、うん、勘違いって言われたらそれまでなんだけど、でも歩いてくる音と絵はしっかり見てるから、あれが錯覚だとは思えないんですよね。そうですよね、うん、で実際ぶつかられてドーンっていうのも未だに覚えてるし、うん、ただ確かに追いかけてっていなかったのは事実なんですよね。ちなみに、あ、その、はい、ぶつかられる前はそのヒールの音でまず気がついたわけじゃないですか、はいはい、去っていく時もヒールの音は聞こえてましたか？それがあやふやなんですよ。要はそのぶつかられて予想外の行動でびっくりしちゃったのがあって、うん、通り過ぎてったのは目の端で見てるんですよね、うんうん、ぶつかった後ドーンって俺の横をすり抜けるように行ったのは覚えてるんですけど、うん、自分は窓ガラスの方というか窓枠の方にドーンって押されて危ねってなって、で友達も多分俺をなんか止めようとしたのか、こうなんかさ、こうガッと捕まえようとしたのかで、うん、2人とも多分一瞬その女の人から目離してるんですよね。でその間に多分、まあ想像ですけど道が一本しかないんだから、うん、消えたとすればそっち行ってるんですよね。で俺はなんとなく目の端で左端の通路を降りてったような気がしたんで、うん、左だよみたいなことを友達に言った気はするんですよね、はいはい、でもまあ普通にそれが本当にリアルにその場に存在してる女の人と考えれば、はい、足音が遠ざかってどっちの方に進んでるって耳で多分、はい、耳でも感じてると、わかります、わかります、わかります。でも多分気配だけ追っかけてるんじゃないかなってちょっと思ってまして、はいはいはい、そうですね、そのアットの音っていうのは覚えてないですね、聞いてないです ね、 ねえ、いやだからそうなんです、後から考えたら、あ、そういやおかしいなってことが、あ、そうか、結構出てきたりするんですよね、そういうのって、うん、なるほどなるほど、いや怖いわ。そうでもこれはなんか本当にあれが本当に幽霊なんだって言ったら、もうすごい近距離で見ましたね。2メートルとか、1メートルとか、そういう距離で、うん、確かにその、と、まあその中川くんがね、盛り、はい、最初はわかんないから盛り上がってて、うん、はすごく背が綺麗、あの高くて痩せてて、その髪の長い、黒髪の長いストレートヘアの、綺麗な子だよとかって盛り上がってたから、うん、ああまあ確かに華奢でね、背の高くて、スラッとした人だなみたいに思って見てたんですよ、こっちもね、うんうんうん、
だからその認識はあるんですよ。ただじゃあ服の柄があったかどうかとか、うん、じゃあそのコートっぽいのを着てたとしてその中は何着てたかとか、ストレートヘアは覚えてるんだけど、じゃあ顔の中の造作はどうだったかとかっていうのは全く覚えてないんですよね。すごい近くで見てるはずなのに。なんですかね。ただね、はい、その写真の方に写ってた女の人の影みたいのは、うん、沢村がもう途中で全部写真ぶん投げて気持ち悪いって本当にこう鳥肌が立つぐらい怖がってたんですけど、うん、目鼻立ちはやっぱりぼんやりしてるんですけど、口元だけはっきり映ってて、矢にはっきり映ってて、うん、全部笑ってるんですよ。いや、こーニタッとしてるんですよね。あの、ニコではなくて、ニタなんですよ、やっぱり。印象的に。なんすかね、何が。いや、鼻、わかんないです。鼻から上はボケてるんですけど、なんとなくこう、シルエットでここら辺に目の黒い感じなんだろうな、ぐらいはあるんですけど、顎とその口元ぐらいまではなんとなくはっきり映ってて、はい、ニタッとしてるから、何なんだろうね、という。いや、怖っ、うん。まあでもその後、まあお焚き上げしてもらった後は別になんか後々起こったとかっていうのはないんですよね。そうですね。ただなんかその、おば、うん、宿のおばさんに聞いたのは、はい、やっぱり一年に何組か勘の強い人が来て、はい、あの立教おかしいよとは言うらしいんですよ。ああ、じゃあやっぱなんか残ってるんだろうな、強く。まあ本当に宿、ごめんなさい、本当に宿出て、1メートルか2メートル歩くと、その立教の入り口があって、はい、やっぱりみんなその、まあ、あの山の際のその今言ったように裏がすぐプライベートスキー場なぐらいだから、うん、温泉が湧き出、源泉が出てるんですよ。うん、で宿のお風呂って温泉な源泉なんですよね、うん、あの沸いてるお湯なんですよ、うん、で結構その暑いから、うん、お風呂入った人がどうしてもやっぱりその立教の方に湯涼みに行くらしいんですよね、うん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 、国道でそのほらドーンと開けてて風通りがいいんで、はいはい、冬だろうが夏だろうがみんな大体温泉うちの風呂入ると湯冷ましだって言って宿の入り口の自販機でジュースかなんか買ってお茶かなんか買ってその立教のとこで飲んでちょっとこう湯涼みするっていうのをみんなやるらしいんですよね、うんうんうん、だからみんな割とあそこには行くんだけど1年に何組か勘の強い人がいるみたいでおばさんあそこの立教変だねなんか声がするよとか、はい、ザワザワするねみたいに言ってザワザワって何って言ったらわかんないんだけどみたいなことを言うらしいのよね。あのちょっと今、うん、あのスパチャー500円くださった左近さんが、はい、ごめんなさいと館長さんと接触したところが現場だったとしてその先に歩いていく理由がわからなくて、うん繰り返してるパターンとは違う気がする、うん、道連れにされかけたのではと。そうですね、だから飛び降りるんだったらその窓から飛び降りてそうなんですよねみたいな感じになるはずなんですよね。そこで消えちゃうと思うんですよ。そうなんですよ。でも去ってったってのはもう道連れを探してるとしかちょっと思えない。確かにね、佐久間さんおっしゃるの分かる気がしますね、うん、そうですね。だまあもしかしたら本人は別に死にたいつもりじゃなかっただろうから。まあその住職さんがおっしゃることが本当であればね。ねえ、そうなんですよ。だ新聞にはなんか自殺っていうふうに発表されたらしいんですよね。はいはいはい。いやありますよね、そういう事件って実際なんか、うん、え違うんじゃないかなっていう。いやだからそれが真実だとしたら、はい、もう連れの男っていうのは。まあおばさんに連絡して警察に連絡した時もしれっと彼女が飛び降りちゃったって言ってたってことでしょ。そうですよね。ね、うわー、なんだろう、もやもやする。でもねそれは本当に生まれて初めて、はい、まあでも初めてじゃないのか、はっきりと見たのはそれが最初です、最後ですね、うん、それ以降ないです。あのすいません、ちょっとさっきも話しかけたんですけど、はい、話が変わるんですけど、はい、そもそも最初にその怪談とか心霊に興味を持ったきっかけってだこれはキャスでもね何回か話してるので、はい、またその話かという人みたいな、ごめんなさい、ごめんなさい。あの自分が、はい、確かねあの頃は幼稚園だったか小学校だ1年だったかぐらいの頃に、はい、ひいばあちゃんが亡くなったんですよ。とも子ばあちゃんっていうのが母方のその家のひいばあちゃんが亡くなって、うん、で、まあ、農家で昔の家だったんで自分の家で葬式だということになり、うん、
でその日はまあお客さんとか親戚の人が来てる人は泊まったりして、俺はばあちゃんの部屋に、母方のお母さんね、母方のばあちゃんの部屋に俺はいつも泊まってたから、いつもと同時に同じようにばあちゃんの部屋に一緒に寝てたんですよ。で俺その頃ちっちゃか子供すごいちっちゃい子だったから、夜中にトイレ行きたくなって、でその間に合わないとおねしょするようなことがあったんですよ。だからばあちゃんが寝るときに必ず後ろから俺のことをこう追っかぶす、こう背中から追いかぶさるようにして、体を俺の体を掴んで寝てて、俺がなんかもぞもぞしたら起こして、ほら深夜トイレ行けってやるような感じで寝てたのがいつものパターンだったんですね。で俺その夜確かばあちゃんの葬式があって、お坊さんが来てお経をあげたりして、みんなでその後お酒飲んで、あまあともこばあちゃん、まあともこばあちゃんって言うんですけど、ともこばあちゃん寝ついてからずいぶん長かったからねって話してて、帰る人は帰り、泊まる人は泊まりで、ばあちゃんの部屋に行って俺も寝なって言われて寝て、夜中にふっと目が覚めたんですよ。したら田舎の農家だから部屋と部屋の仕切りが障子なんですよね。でばあちゃんの部屋の障子の向こうってのは廊下があって、それが玄関までずっと続いてるんですけど、その玄関と反対の廊下にドーンと突き当たったところの左側に智子ばあちゃんが寝ついてたその仏間があって、でそこにばあちゃん、あの智子ばあちゃんのその棺とかはあるわけなんですけど、夜中にパッと目が覚めたら真っ暗な障子の向こうを、そうだな、本当に床から天井までだから 1.5 メートルとか2メートルぐらいある、縦に2メートルぐらいあって、こうなんていうんだろう、でかいこうボーリングの球を膨らましたようなでっかいオレンジ色の光がぼやーっと、そのトモコばあちゃんが寝てる方の部屋から玄関まで廊下を歩いていくんですよ。障子越しに明かりが歩いていくのが見えるんですよ。で誰かが懐中電灯かなんかでお客さんがトイレ行ったりなんかしたのかなと思ったんだけど、もうその日泊まってるのは親戚でみんな一回うちの家に来たことある人ばっかりなんで、そんなになんか場所がわかんねえとか歩くのに懐中電灯みたいな人はいないはずなんだけどなと思って、とにかくなんかその時後から考えれば理屈はそうなんですけど、その時はなんか、あ、廊下を明かりがぼやーっとオレンジ色の明かりが歩いていくと思ったら、この明かりの中に人影があるんですよ。黒い影があるんですよ。でその影っていうのが、そのこれはトモコばあちゃんを見てないと分かんないですけど、トモコばあちゃんは寝ついて 3,4 年経ってたんで、当時としては女の人としては背が高い170センチぐらいあって、ガリガリだったんですよ、もう最後、骨と皮だけに痩せちゃって、で浴衣っていうか浴衣みたいの着て寝てたから、その俺がいつも見てたトモコばあちゃんのシルエットそっくりの、もう頭が本当にハゲちゃって毛が本当に薄くしかなくて、でガリガリの 肩があって、でその肩から来てる浴衣みたいなのを引っ張ってずるずるとこう後ろにこうなんていうの、昔のね、あの十二人を着て歩いてる人みたいなシルエットで、何かを引きずって歩いていくようなのが、そのオレンジ色の大きな2メートル四方ぐらいの大きなオレンジ色の影の中にその人影があるのが、ずーっとその玄関に向かって歩いてったのを見たんですよ。で子供心にそれははっきりと今でも覚えてて、あ、見た、なんか変なのが動いてると。で俺がそれをこう布団の中からひっくり返ってこう見てて、立ち上がろうとしたら、ばあちゃんがぐっと俺の体を押さえて、ダメって言ったんですよ。トモコばあちゃんが行くからダメって、でそれがえっと思って、でそのまま強引にダメってって言われて、見ちゃダメって言われて、寝なさいって言われて、その時は子供だったからもう何も よくわからずに、とにかくまたそのまま戻って、なんだあれなんだあれと思ってるうちに多分寝ちゃったんですよね。で次の日起きてばあちゃんにそれを話したら、あれはな、深夜って、智子ばあちゃんが墓場に行くところ、まあその村の共同墓地があったんですけど、墓場に行くところだから、お前がそこへ出てっちゃうとお前も連れてかれちゃうから、ああいうのを見たら見ちゃダメなんだよって言われたのが生まれて初めて、その見た変なものなんですよ。でそれ以来、俺はいるんだったら見てみたいっていうのがずっと続いてるんですよ。はあ。だから俺怪談じゃなくて心霊写真なんですよ俺。なるほどね。怪談じゃないんですよ、絵で見たかったんですよ。俺があの時ガキに時見たあの変なのは、トモコばあちゃんのあれは
何なんだろう。で、他にもそういうものを見た人がいて、うん、絵で残ってるんだったら見てみたいっていうのがあって、それから子供の頃そういうなんか妖怪図鑑とか、うん、世界の怪物とかそういうなんかこう図鑑系のね、よく子供が買ってもらう図鑑みたいなあるじゃないですか、イラストがいっぱい入ってるやつ。はいはいはい。ああいうのを買い集めて、なんか俺が見たのはこれだったのかなみたいな感じの自分の中で当てずりをしてたら、まあ大人になるにつれてその心霊写真集っていうのがあると知って、うん、あ、これだと、お化けを見るならこういうのを買えば載ってるかもしれないんだと思って見て、うん、っていうので始まったから、俺怪談じゃないんですよね、うん、心霊写真なんですよ一番最初の興味が。で、見たの多分絵なんですよ、そのトモコばあちゃんが、まあその母方のばあちゃんが言ってることが正しいんだとすれば、智子ばあちゃんが墓場に行く様子を見ちゃったんですよね、その葬儀の夜に、通夜の夜に、うんうん。なるほどね。そっか、だからそれで、まあその心霊写真、今だから肩書きがあれですよね、心霊写真研究収集家？はい、そうなんです。そうですよね。はい。だから、まあ怪談は当然僕らの頃ってね、テレビで心霊特番とかいっぱいやってたし、稲川さんがその人気が出てきた頃とちょうど重なってるから、はい、怪談はもちろんそのエンタメとして体験してたし面白いと思ったし好きだったんだけど、うん、どちらかというと自分の興味の先というのは心霊写真なんですね。幽霊がいるかいないかっていうのを見てみたいと。うん、うん、だから今その肩書きにしてるのはやっぱりそういう面もあるんですよね。なるほどね。まあ確かにその自分が見たものがあれが一体何だったのかっていうのはすごい私もわかります、うんうん、ですよね、うん、やっぱそこが私も原点なので。なるほどね。でも私心霊写真は怖くてですね、あんまりあまり 見ないようにしちゃった。怖がりなので私の場合は。なんかね、うちのキャスでもやっぱり感強い方はその心理写真を表示すると、はい、うん、なんかきついような写真を出したりするとね、なんか見てて頭痛くなったんで今日はここで寝ちゃいますとかっていう人やっぱ何人かいらっしゃって。うーん、なるほどね、うん、で逆に僕はもう絵として見てるから、グラフィックデザイナーやってたんで、うん、絵として例えば光源がこういうパースなのはおかしいとか、光源がここに当たってるのはおかしいとか、うん、その理屈のイラストの理屈としてその絵を見て、だからこれは映らない、映っちゃいけないものが映ってるとか、おかしな現実にないものが映ってるみたいな判定をしてるから、霊がどうのって見方をしてないんで、うん、普通に見れるんですけど。なるほどね。いわゆるその写真から何か感覚的なことをこう受け取ろうみたいな感じで見てる人とかは、なんかうちの写真は何枚か見ると頭痛くなっちゃったりするみたいですね。いや、っていうか私それわかんないですけど、今日配信が最初できなかったっていうことがずっともう私まだ残っててはい、はい、怖いんですけど、そろそろその写真をちょっと皆さんに、はい、せっかくね、はい、いただいてるので、はい、順番、まあ、今日はちょっといろんなパターンの写真を送って、はい、まあ順番にやっていきますか。じゃあそうですね、はい、皆さんは見ていただけるのかしら。これでは1枚目のお写真から出して大丈夫ですか。はい、どうぞどうぞ。はい、では出します。はい、お人形の写真ですよね。そうですね。大丈夫ですかね、ちょっとねタイムラグがあるので。タイムラグがあるんですよね、表示されるまでにちょっと時間があるかと。そうですね、順番に見ていって最後にちょっと説明をさせていただく。なるほどなるほど。これだから1枚目2枚目という感じで出して、さささっと今出していった方がいいんですかね、はい、そうですね。皆さんが見たのを確認したら順次、まず1枚目が出ましたね今ね。そうですね、はい、こう赤と白のわらしのね、レンジ師のわらしの人形が今映ってると思います。はい、でこの白い髪の子の方をですね、ちょっとよく見といてほしいんですね、うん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 、でこの写真が1枚目の写真が撮られたのは1976年、かなり前のことなんですけど、30何年前なんですけど、はい、ちょっと別にこの写真をフォーカスして撮ろうと思ったわけじゃなくて、背景に写ってるのを拡大したんでちょっとボケてますが、うん、向かって右の白い髪の子の方の人形がですね、ちゃんと目が2つと口が写ってるのがね、確認していただけると思います、はい、じゃあ、ね、うん、はい、次の写真を見てみましょうか。はい、
これですかね。はい、2枚目をお願いいたします。あ、本当だね、髪があれ1枚目のところではっきりと目と口が映ってて、こう額もねある程度見えてた白い髪の毛の人形がですね、うん、髪の毛が伸びまして、うん、目が見えなくなってます、ね、目にかぶったりしてるというかですね、見えなくなっちゃってるんですね。本当だ。はい、これが撮られたのが18年かな。はあ、完全にバッとかぶっちゃうね。そうですよね。赤い方はそんなことない。赤い方は変わってないですよね。赤い方はまあ角度にもよりますが、まあ、最初に76年の写真とほぼほぼ変わってないですね。うん、下から、見上げたので、まあ、もう少し顔が映ってたかもしれませんけど、ただもう白い子の方は完全に目が隠れちゃってて。そうですね、はい、口しか映ってないですよね。これは角度とかそういうことではなさそう。じゃない、ね、もう完全に、隠れちゃってますね。だって赤の子と同じ作りなわけですから。うーん、はい、はい、じゃあ次3枚目を出します。はい、これがですね、2021年の写真です。お、ちょっと年数が経ってますね。はい、いわゆるね、去年なんですね。はあはあはあ、で、去年の状態、まあ、今一番直近の状態がこの状態で、うん、ややまたちょっと伸びてるような感じなんですね。本当ですね。目のその感じがもう完全に隠れちゃって、口元しかないみたいな感じになっちゃってると。そうですね。なんか今水分吸って膨張してるんだよって。いや、膨張何片方だけ膨張。そう、ね、あの環境で伸びるんであれば赤い子の方も伸びてないと材質が一緒なんで。そうですよね。ね、うん、赤の子の方は向かって右の、あ、左の赤の子の方は、まあ、最初の頃と変わってないですからね。あ、うん、変わってるように見えないですね。でガラスケースの中に入ってる子たちなんで、湿度とかね、水分の環境が一緒なんであれば、赤の方も伸びてないとおかしい。で、次のやつがこれを並べてみた感じですね。はい、これをですね、年数別に並べてみると、はっきりとね、白のこの方の変化が見ていただけると思うんですね。まあ、今は一枚一枚でしたけど。そうですね、この76年から2018年の間が全然違う。はい、はっきりとね、伸びてるのがお分かりいただけるかと。はい、まあ、確かにその年数がそこそこ経って。経ってますから ね、はい。意識し始めてからはそんなにまあまあ2年ぐらいなんで伸びてないんですけど、3年の間に結構ね、はっきりと変わっていると。そうですね。で、やっぱその赤い子の方はその変化がないとこを見ると、やっぱりこの白い子の方が伸びてる。いや、だからこれ心霊写真とかじゃなくて、本当にあのいわゆる心霊現象。うん、まあ、あの不思議現象ではあるんですが、うん、これね、なんでこの持ち主の方がうちにこの写真を送ってくれて相談をしてくれたかというと、はい、実はこの写真を持っていて不幸なこととか怖いことっていうのは一切ないらしいんですよ。うん、いわゆるこの人形は逆に言うと大事にしてて、でライブにも実は持ってきていただいたんです。おー、ライブに持ってきていただいて、僕ら実物を目の前にして見たんですよ。うん、でもね、可愛いんです。本当に福福しくってつるっとした顔をしてて可愛らしい子なんですよ。うんうんうん、でね、怪談のコンテンツにこういうことを、こういううちの人形の子がこういうふうに髪が伸びてるんですよって言うと、多分どんなに説明しても呪いの人形だとか恐怖の人形だって扱われちゃうと。うん、でそれが嫌だったんで館長のとこに送りましたって言って送ってくれたんですね。なるほどなるほど。でどういうふうに思いますかって言われたんで、まあうちのメンバーと話して、うん、僕なりの答えを出したのは、うん、多分まあ確かに、なんかその呪いとか、なんかね、無念が残ってる人形が不幸を呼ぶってこともあるんだろうけれど、それとは逆に、その飼い、まあ、持ち主さんとの相性みたいなものが本当にすごく良くて大事にされてて、うん、で、その
大事にされてるうちに本当の子供が育つみたいに髪の毛が伸びたり表情が変わったりっていうふうに、まあ育つじゃないんだけど、うん、いい方に変化するっていう子もいるであろうと、うん、そういうことがないとは誰にも言い切れないだろう。だって逆があるんだからまあそうですね、本当だ。でも怪談のコンテンツに送るとどうしたってやっぱり僕らね、あの雫さんもその配信側だから分かると思うんですけど、まあ、怖いネタをストレートに出した方が聞いてくれる方は盛り上がるわけじゃないですかまあそうです ね, ね。そうするとどうしてもその怖いっていうファクターを一回かけちゃいがちになるじゃないですか。はいはい、わかります、うんうん、いわゆる呪いの人形、髪が伸びる人形、ね、日本人形、市松人形ってやりたいわけじゃないですか。やるのが一番簡単だしそうですね、まあ、機会持ってもらえる。でも実際には持ち主の人が何十年も大事に持ってて、うん、こうやって髪が伸びたり表情が変わったりする人形って本当にあるんですよね。なるほどね。だから、うん、世の中にはそういう人形があって、でどうしても怪談っていうフィルターで見ると呪いのたたりのって言いたくなるんだけど、うん、うちの怪談図書館はそういう話とは違うこういう人形の方が価値があると思ってるし大事だと思ってて、うん、っていうことで扱わせてもらって写真なんですよね。うーん、うん、そうですよね。だからその私もね、最近なんかここのチャンネルでよく言うんですけど、うん、人間と同じで、ね、幽霊もやばいやつとやばくないやつがいるっていう話、はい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 、でその心霊現象もそのやばいタイプとそうじゃなくてただ不思議だねっていうだけの話もあると。だからこういうね、なんか人形の変化があるとかいうのも、うん、全部が全部いい話じゃないかもしれないですけど、いい話だってきっとあると思うんですよね。うん、そうそうそう。やっぱりね、怪談とか心霊のコンテンツだとどうしてもその、まあ、上とか下っていうのはないのかもしれないけど、その優先順位的にね、やっぱりどうしてもその呪いのたたりのっていう方が上に来ちゃうとこがあるじゃないですかそうですね。まだそれを楽しみに来てるのもあるし、あるからそうでしょうね。ただそのリスナーの方はそれでいいと思うんですけど、うん、持ってる持ち主の方とかその情報の投稿源の方がそう扱ってほしくないのに、うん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 、怪談コンテンツだからという理由でそれをねじ曲げてまで怖い話にしちゃうっていう人がたまにいて、うん、それが俺的にはやっぱりまずいなと思ってるんですね。そういうことをしちゃうと情報を持ってる人が、ああ怪談やってるやつらは話も聞かないし結局勝手にたたりだ呪いだって言われちゃうんだと思ってじゃあ、ね、情報を投稿するのやめよってなっちゃうじゃないですか。なるほど。そうすると貴重な情報が世の中に出なくなっちゃうわけですよね。うん、でそれはひとえに言えばこのジャンルをやってる人間全体の信頼みたいなもんなんだと思うんですよ。あ、要はそのほら心霊スポットに入って捕まった YouTuber がみたいのがニュース出るたびにやっぱり世間からしたら、ね、心霊とか怪談のコンテンツやってますって言うと、ああ、あいつらかみたいに言われちゃうわけじゃないですか。ああ、なるほど。あ、ちょっと分かりますね。僕らのやっぱりロケに行くから、はいはい、現場って知らない興味のない人から見ると、もう一緒にされちゃうわけですよね。そうですね。あの荒らしてる人たちと一緒にされちゃうっていうかね。そうそうそう、まあ、お前らもまたあれかって夜中に懐中電灯持って花火やるのかって言われちゃうんですよ。落書きすんのかっていう、うん、そう感じでね、言われてしまうのは。確かにそうですね。そういうのを戒めるためにも、うん、そのたたりでも何でもないよと、持ち主と仲良く何十年も大事にされて子供が育ってお父さん見てって背伸びしたのを見せるに来るようなごとくね、うん、平和に暮らしてる人形もいるんだよということで、これはうちのキャスでは取り上げさせていただいたんですけどね。なるほどなるほど。そうです、皆さん、なんかこれはこれででも貴重ですよね。はい、だ最初に見たときやっぱりびっくりすると思うんですよ。お、髪が伸びてると思うし、うん、変わってると思うんだけど、ただその事情をね聞いて合わせて情報を全部セットで見て、うん、冷静に判断しないと、な、人形だ、髪が伸びてる、たたりだ、呪いだっていうふうにはイコールにはならないよ。まあ、そういうのもあるかもしれないけど、うん、別なものもあるよって話ですね。なるほどね。まあ、はい、複合的なものを合わせてですからね。そうですね。はい、なるほど。はい、はい、では次のこの辺じゃないかな、なんか今日おかしなことになったのは、はい、これはねストレートにやばい この後からですよね問題は、
じゃあ、ちょっと次の写真を皆さん、大丈夫かな？あ、どれだろう？伸びてるやつですね。これ階段上がってるやつですね。あ、どっちが先かな？こっちか、こっちだ。ちょっと、はい。よいしょ。これですよね？あれ？うん。はい。ちょっと、あれかな？あ、スパチャいただきました。500円、佐藤さん、損も。ありがとう。長年愛され大事にされたものに魂が宿り、つくも神になるわけで、悪いものが宿ったものと区別したいよねっていただいてますね。そういうなんか判断は必要だと思います。何でも一緒くたというのはね、よろしくないという話で。うそうですね、本当おっしゃる通り、うん、はい。ではちょっともう画面出てる、そろそろもう皆さんにも伝わってるんじゃないかと思いますが、これですね、はい、なんかこうちょっとピンボケしてるかなと思って最初パッと見たんですけど、はい、これあの、よく見たら、ま、はいはいはい、まずまず、まあ、しずくさんパッと見て、はい、なんかおかしいなと思って気づきます。気づきますね。ちょっと離れてみると、はい、わかりますけど、最初ね、ちょっとボケ、そうそうそう、ブレてんのかなと思ったんですけど、これ、うん、これやば。あ、どうしましょう、2枚目ちょっと拡大したやつ出しましょうか。はい、ちょっともう気づいた方いるんじゃないかな。一見ね、ふっと見ると何はあって感じなんですけどね。これね、この左足の左、あの左側っていうか、その足首の左側に大体これ鼻、はい、ね、かな。顔が重なって見えるんですよね。うんうん、そうなんです。これはね、撮れた経緯がとにかくまずい写真で、この写真単体で見ると、はい、あんまり、まあ、大したことないって言い方、投稿者の方に失礼なんですけど、うん、そのなんていうのかな、何が何だかみたいな写真なんですよ。まあまあ不気味だけどみたいな、うんうん、でね、はい、これ撮られたところはとある地方の山の中にあるハイラブホテルなんですよ。はいはい。で、まあ、地元でやっぱりそういうところだから、こう、幽霊屋敷的な噂が立って、で、人が死んでると。っていうふうな、で、まあ、確かに亡くなってる人も何人かいるらしいんですけど、うん、地元の子たちからすると、車で町場からバーっと来て、ちょっと林の中入っていくと、うっそうとした中に、このハイラブホテルがあるので、いい、まあ、心霊スポットというか、遊び場になっちゃってるんですよね。うん、で、表側の入り口と従業員側の裏の従業員側の入り口ってのがあって、で、これはその裏の従業員側の入り口から事務所の方に入っていくところをと仲間を撮った写真らしいんですよ。うん、そしたらまあこう見てわかる通り、なんかこうミヨーンとこう腕が、そうですね、やってるのと、まあ静さんも言ったようにその左側の膝の下の方にですね、うん、目というかなんかこう顔のようなものがふわーっとあるような感じに変なものが映ってるんじゃないかという話になってるんですけど、はい、これね、この投稿してこの写真を撮ってくれた方々っていうのは4人ぐらいで、女の子2人男の子2人で行ったらしいんですけど、うん、結局ね、そういうふうにすごい地元で怖いとかやばいって言われてるんだけど、なんもなかったんですよ。うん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 、まあ夜中で廃墟で真っ暗で懐中電灯をつけてみんなでやってる、行ってるから、それはまあ雰囲気的には怖いは怖いと、うん、ただ別になんか変な音がしたわけでもなければ、変な声が聞こえたわけでもないんだと、うん、でさ、まあ2階建てなんだけど2階の隅々の部屋まで見たけど、まあ荒らされてるねとかってぐらいで、うん、対して別に違和感もなく、ああなんかまあまあまあ怖いっちゃ怖いけど何もなかったねみたいに帰ってきて、でみんなでそのファミレス寄ったそうなんですよね、帰りにね、うんうん、で、まあ、撮ってきた写真をみんなでこうなんか飲み物とか飲みながら、こうこんな写真が撮れたからとか、心霊写真ないかなとかってこうみんな自分のこう撮ってきた写真を見回してるじゃないですか、はい、そしたら怪現象は何も音も動きも何もなかったんだけど、全員の撮ってる写真で共通してるのが一個だけあるんですよ、うん、この入り口のところで誰かを撮った、友達とか自分以外のものを撮った時に
必ずそれがミヨーンとかって伸びるように映ってるんですよ。で、あれこれどこだっけ、あ、裏の入り口のとこだよねみたいな話して、なんかここで撮ったのって全部ブレてんねみたいな、綺麗なのないねみたいな話になったんですって、でその日は、あ、まあそうだね、まあ、ブレてるけどねみたいな感じで帰ってきて、まあ一番おかし代表的におかしかったのは、この今皆さんに見ていただいてる友達を撮ったら手が伸びてるように言ってて、これが一番怖いねみたいな感じで、他のもみんななんかビヨーンとブレて伸びてるねみたいな感じでただ帰ってきたんです。で、ただ別にほら女が映ってるとかではないから、なんとなくその日行った4人からすると失敗っていうか、まあ、あんま盛り上がらなかったねみたいな感じだったんだけど、この写真を撮った人が行ってきたんだよって話を家族になんとなくなんてことない雑談でしたら、お父さんが変なこと言ってて、あそこのラブホテルが経営してた時にタオルを下ろしてたのが俺の友達の業者さんで、町場の工場で、そのおしぼりを回収したらまた工場で洗浄して袋詰めして、でまたそこへこう届けたっていうのをやってる工場をやってる人がお父さんの友達で、あそこはな、結構いろんなことがあったんだけどなって、一番最後に亡くなった人が何人か亡くなってるんだけど、一番最後に亡くなった人っていうのがその従業員の女の人で、店長だったか副店長だったか誰かとこうなんかこう恋仲に内緒でなってたんだと、でやっぱりこう別れる別れないみたいな感じで捨てられそうになったんで当てつけに首吊ったんだよなって話をしてるんだって、で確かあの従業員の裏の入り口のとこでぶら下がってたんだぞって話をしたって言ってるんですよ。だからこの建物で唯一おかしなことが起こる、その写真がビヨーンって伸びてブレるようになるっていうところで首吊りがあったんですよ。いやでもこれそのなんかそのビヨーンって伸びてるうんぬんっていうのとちょっとなんか首吊りっていうのがなんとなくねえ、なんかこう関連があるような気がしちゃいますよね。ねえ、でね、さっきか私これ写真見てて思うんですけど、この手がビヨーンって伸びてる、この手もなんかなんだろう、単に伸びてるだけなのかなっていうぐらいちょっと違和感があるのと、はい、あのこの左側に大きな顔っぽく見えるこの口元が見える、はい、口元鼻のあたりが見えるのプラス、この手が手のところもなんか別のなんか、あ、だからほらコメントにコメントになんか怖くてなまってしまいましたが、別に顔が見えるって書いてらっしゃる方が、なんかね、見る人が見ると複数顔があるっていう人もいましたね。ねえ、ねえ、影に注目って、腕がミョーンしてる、確かに影もそういやおかしいかな、おかしいですね。いや、だから狭い入り口らしいんですけどね。このなんかその心霊現象が現場で起こってないのにってところがもう一つ怖いんですよね。そうね。だ、行ってきた人たちはまあ暗いから怖かったけど、別にそのなんかが倒れるわけでも音がしたわけでもないから、なんかその日はみんなファミレス帰ってきた後なんか失敗だったねみたいな笑い話をしてたらしいんですよね。はいはいはい。で写真を見ても特にそのこのこういう風にブレてるところがあるだけで、なんかが写ってるわけでもないから、なんですかね。だから知らずのうちにってことですよ。その時には気づかずになんかちょっと下手したら接近遭遇してたっていう、そうですね。ですかね。またこうやって写真に残るってなんかそこそこ強いのかなって思ってしまうので、私ちょっと知識がないので、はい、まあこれはもう推測の域になっちゃうんですけど、はい、その結局場所の記憶みたいなもんなんだと思うんですよね。はあ、なるほど。その場所で事故があったとか火事があったとか、もっと大きなレベルで言えば戦争があったとか、すると結局その場所自体が USB みたいなもんで、起こった出来事みたいのを記憶しちゃってずっとデータとして持ってるんだけど、それを読むための PC、 人間が PC みたいなもんだとして通っても
その USB の口がなかなか合わない形になってて、たまにその USB の口が合う読み込み口を持ってる PC の人が通るとガチッと入って、パッとそこの絵を見たり記憶を見たりするんだと思うんですよね。あ、だから地球全体が大きな USB で、うん、いろんなとこで起こった事故とかそういうのを場所として記憶してて、うん、でそれがまあ年が経つにつれなくなっていくんだけど、強いものほど残ってるっていう。いや、ちょっとそれ、あの、うちのチャンネルでも結構その話が出ること多くて最近、はい、土地の記憶なのか、まあ、その全部が全部土地の記憶云々じゃなくて、なんか本当に幽霊さんっていうこともあるんだと思うんですけど。そうですね、上を動いてるものもあるんだと思うんですが。そうなんですよ、はい、なるほどね。だから要はその華厳の滝なんてね、しずくさんとか僕なんかは懐かしいですけど、うん、学生の頃から心霊写真集とか見ると華厳の滝って結構有名でいつも載ってたじゃないですか。ありましたね。で、学校で修学旅行とか行ってね、こう記念写真撮ると華厳の写真をバックに撮ると写るとか、うん、言ったら最近聞かなくなったでしょ。確かに心霊写真集とか心霊特集見てもう華厳の滝があって出てくることないですよね、うん、あれはやっぱりだからあそこで飛び込んだりする人も少なくなってるし、うん、であの頃からすると僕がもう50手前だから30年40年経ってるから、うん、その間にあそこで亡くなって繰り返しこう現れてた人のエネルギーみたいなものが少なくなってて、はいはいはい、映らないから余計に話題にも出なくなってみたいな、その相乗効果で、うん、どんどん忘れられていくし亡くなっていくしみたいなことなのかなって思ってるんですけどね。確かに、なんかその心霊スポットであんまりその昔は結構やばかったけど、うん、だんだん最近はあそこ別になんともないみたいななってるやつありますから、はい、そういう場合ってそういう風なその記憶、土地の記憶がだんだんこう風化していくというか薄れていって出なくなってるっていうのは、そうですね、うんうん、ありえるのか、まあ、考え方の一つとしてそういう考え方もできるのかもしれないですよね。え、怖い、ちょっと待ってください、SH さん、何それ、嘘何、怖がらそうと思ってそんなこと書かなくていいから目が動いたって書いてるので。あ、でもね、怖い、うん、写真によっては感の強い人が見ると、うん、揺れたり動くっていうんですよね。いや、わかるんですよ。だから本当はあの前はこんなんじゃなかったのに写真が雰囲気変わってるとかって、うん、私もリアルで見たことがあるので、うん、あの色味が変わっていく写真っていうのがあって、うん、あのうちの写真で唯一2枚にわたって大きな顔が写ってる写真があるんですね、はい、あの沼を撮った写真なんですけど、うん、その沼を埋め立てするときにすごくその事故が続いて、いじっちゃいけないって言われてたのをそのまあ埋め立てて、危ないから子供が溺れたりするんで危ないから埋め立てて公園にしろって言われて、その調査の時に撮りに行ったら、夕方撮り行ったらカモが写ってる沼を2枚にわたって撮ったのに、うん、別々の写真にその半分ずつ顔が写ってて、で2枚を重ね合わせるとなんか大きな顔になるみたいな写真があるんですよ。その写真に写ってる顔っていうのがどうも、まあ、見る人が見たら霊能感がある人に見てもらったら推進者の人の顔だって言うんですけど、うん、あのね、最初にキャスでやって行った時はみんな、まあ、形としてすげえみたいになったんですけど、うん、しばらくしてその写真をまた見たいっていう人が来たんで、じゃあみんなで見ますかって言ってキャスで出したら、明らかにその画面の色味が顔の部分だけ真っ赤になってて、赤みが強くなってて、で前に見たことある人も、え、こんな色だったっけみたいな、館長いじりましたみたいに言われて、いや何もしてないよみたいな話で、うん、でデータだから当然ね、その PC の中のデータにあっても引っ張ってきてるだけだから何もいじってなければ前のデータのままなんだけど、うん、表示したらみんな色が違う色が違う、赤くなってる赤くなってるって言うから、うん、分からない、その感の強い人が見てなんとなくその以前のイメージをこう膨らましちゃって赤く見えてるのか分からないんですけど、うん、色はまだしもね、動くっていう人も確かにいるんですよね。目が動いたとか髪が揺れたとかっていう人もいますね。
ちょっと三千さんが言ってる、あの逆さにすると伸びている腕が赤い服を着た女性に見える気がするとか。ああ、なるほど。いやでもまあそのそっか、だからそういう心霊写真の不思議なところですよね。そうやって変化が起こったりっていう。そうですね、はい。だからいつもうちのキャスでも言ってるのは、その見方に正解とかないと。うん、逆に言うと見えませんっていうのも正解なんだと。はいはいはい、確かに私は分かんない、形が理解できないっていうのもいいんだよっていうふうに言ってるんですね。うんうんうん、逆にだからなんか見える人が正解みたいになって、見える人が正しいみたいになっちゃうと、見えない人は外れみたいになっちゃうじゃないですか。いや、うん、どういうふうにキャッチするかっていうのはもともと人それぞれだ、ね、あるんでいいんだと思うんですけど、うん、でもこれはでもちょっと、うんね、なんかもう、うん、私なんか最初の配信ができなかったのは どれが影響してんだみたいな目線で今 見ちゃってるんで、はい、これはね本当にまあ、変な言い方なんですけど、さっきの人形と真逆で、うんうんうん、人が亡くなってる場所なんですけど、ものすごく軽んじられてるんですよ。あ、地元の子たちにとったらいいデートスポットになっちゃって、はい、だから本当にその彼女ができたらここ連れてけみたいな、要は怖がってほら抱きついてくるからいい雰囲気になるぞぐらいの、そういうなんかあしらわれ方になってて、はいはいはい、で亡くなってるのは地元のちゃんと警察も把握してるぐらいってことだから嘘じゃないみたいなんで、人が亡くなってるのは事実みたいなんで、うーん、だとするとやっぱりそういう場所をなんかこう次々と、あそこ彼女と行くと盛り上がるぜ的な扱いをされてたら、そりゃちょっと、うん、いや悪い場所になるよねっていう、なるほどね、気はするんですよね。ね、いやこれはちょっとなんとも単純に怖いとしか、うん、あんま良くはないですよね。ちょっと変えますか、ちょっと頑張って、ね、変えましょうか、次行きましょう。だからね、気がついたら結構な時間が経ってて、ああそうです、すいません。いいえ、こちらこそ、こちらこそ、すいません、ちょっとお時間押しますが、皆さんすいません、大丈夫でしょうか。はい、桜さん大丈夫ですか、もうちょっと。僕は全然大丈夫です、僕は何時までで、もはい、だって普通僕のキャストとかって6時間とか7時間やってますからね。乾燥してませんかこれ。はい、あの4時間で1回切ってもう1回みたいなことやってます。朝方になって、じゃあ投稿読もうかとか言ってますか。おかしいですよ、やってることすごい。はい、ではちょっとじゃあ次の写真を出します。はい、これはよいしょ、これは廊下で、あっ、あっつった。そうですね。でもだから割と、まあ今回はね、割とはっきりと写ってるのを持ってきたんですけど、はい、これはね、ちょっと解説すると面白いっていうとあれなんだけど、興味深い写真で、はい、まあ絵が出たらね、ちょっと解説を開始しますけど、まあこれ今皆さんの方にも絵が出たかな。廊下が写っていて、男の子と女の子が手をつないで可愛らしく歩いていく姿ですね。はい、でその男の子の足、腰下から足元あたりになんか白いもやのようなものが映っていると。はい、ありますね。でまあ拡大するとよりわかるんですけど、ね、なんていうのか、歯をむき出して白目にした顔のようなものが映ってるんですね。はい、じゃあちょっとこれ拡大のやつを、はい、拡大にするとね、表情まで分かって嫌ですよ、この写真も。あれ歯がはっきり写ってますね。これはね、撮られたのがかなり昔で、はい、まだガラケーしかなかった頃に、うん、この写ってる、右側に写ってる女の子のお友達がですね、うん、この写ってる女の子に彼氏さんができたと、ボーイフレンドができたと、うんうん、でボーイフレンドができて、これ実はねおかしいんですけど、この通路ね、学食に向かう通路らしいんですよ。うん、で今までお昼に3人で、自分ら友達と3人でこの子女の子も一緒にご飯食べてたのに、
彼氏ができたら昼に一緒にご飯食べようなんて二人で手つないで歩いていっちゃったから、後でね冷やかしてやろうと思って後ろから黙って撮った写真らしいんですよ、うん、そしたらこれが写ってて、うん、でもうこれ撮られたのって二十何年前ぐらいなんで、うん、まだそんなにそのなんていうのかな、まあパソコンはまああったかもしれないけど、フォトショップがそんなにいろんな人が使えるぐらい普及してたわけでもない時代で、そのでスマホもなかったから、で当時のガラケーの写真なんて、まあせいぜい反転とかそういう機能はあっても、今みたいにね、そのなんか文字を書き込んだり色味を変えたりとか細かい調整ができるような機能もなかったような時代だから、本当に画素としては荒いんですけど、まあこれが映っちゃったと。でその女の子は、これ撮った女の子は大人になってからもずっと持ってたんだけど、怖くて どうしていいか分かんなかったんで、うん、まあ、ある時ライブに来てくださって、僕がゲストで出てたんですけど、その帰りにですね、うん、すいません館長ちょっと見ていただけますかっていうんで 見させてもらったんですね、うん、でまあ僕いつも写真もらうと、怪談図書館っていうのは僕の地元の友達が2人いて、1人はあの写真屋やってるカメラ屋やってるやつがいて、もう1人はあの結婚式場で記念写真とかをやってるカメラマンがいるんですよ。でその2人に見ていただいて、まあこの写真って例えばフェイクで作れると、で作れるとしたらどれぐらい時間かかってどれぐらい費用かかるとかって見てもらうんですね。でそれであまりにも作れるけどすごい時間かかって費用もかかるとかっていうものであれば、それをわざわざ作ってこっちに投稿したところで大してお金になるわけでもないのに、その労力ね、あのかける意味ってないよねとかっていう判断から、まあその 本物度みたいのを0、100じゃなくて何十パーセントぐらい怪しい写真だと思いますよみたいな判定をするんですよ。で 55% 超えたものは基本的に、まあ、不思議なものが写ってると思われる写真ですっていう紹介をうちはしてるんですね、うんうんうん、もちろん間違いもあるかもしれません。あの後から例えば詳しい人とかカメラマンとか技術者が見て、いや桜井君これ間違ってるよ、これフェイクだよ、光のこういう状況で写ってるんだよって、 もちろんあるかもしれない。うちのものは全部本物だって言ってるわけじゃないんです、うんうん、ただこの写真に関してはプロに見ていただいても、いやこういうふうにこの顔が半透明に映るんであれば光源の影響を受けてないから、いわゆる光と影がないから、この顔自体にね、うん、だとしたらなんかフィルムみたいなものにこういう半透明の顔の絵を描いて、男の子の前に半透明の透明なフィルムを置いて撮るとかじゃないとこういうふうには映せないと思うよと。で現代になってからフォトショップで上から描くならレイヤーでいくらでも描けるんだけど、うん、この写真のデータ自体を見ると、写真のデータの撮れた日付っていうのが必ず画像ってデータが保存されてるんですよ、うんうんうん、ちょっと特殊な見方なんですけど、うんうん、そしたらこれやっぱりね2000もう初めの頃なんで、うん、全然現代じゃないんですよね。撮られてその上書きして画像を変えるとね、あの日付が変わっちゃうんで、あ確かに確かに、うん、で見てもやっぱり昔の画像のまんま、彼女がガラケーで撮ったデータをコピーで持ってたまんまなんですよ。メールで送って自分で機種変するたびに撮っといたんです、うん、ただやっぱりその誰に相談していいか分かんなくてってことで、たまたま僕に送ってきてくれて、でねこっからが僕が雑誌の編集者でアルバイトしてるときにお世話になってた、まあ霊能師の人がいて、うん、でこの方っていうのはそのたまたまその編集部員が甥っ子だったんで手伝ってるけど商売としてやってない方なんですよ、うんうん、で誰にもその紹介されても知らない人だと断っちゃうぐらい商売っ気のない人がいて、その人は僕すごく信頼してるんですけど、うん、その方に見ていただいたんですよ、うん、そしたらまず彼女が言ったのは、まあ、僕より一回り上の女性なんですけど、うん、この通路おかしいだろうと、うん、私の頃だって学校の通路ってのはそんなに立派なもんじゃなかったけど、これがね学食へ向かう通路なんだとしたら、なんでこんな荷物置いてあるんだと。学食って普通ね、全学年の生徒がお弁当持ってきてない子が使う通路だろうと、うん。だったらまあ、少なくとも広くないのはしょうがないし、荷物わざわざ置かないだろうって言われて、あ、それはそうかもなと、うん。で、これね、引きの絵に戻していただくとわかるんですけど、うん。はい、ちょっと待ってくださいね。はい、
もう一つ不思議なとこがあってですね、はい、これね、男の子の影がないんですよ。あ、本当だ。女の子の方の影はあるんですけど、男の子の方の影がね、薄いというか切れてるというか、ちょっと薄いですよね。なくはない、まだギリ、うん、でもでね、うん、このじゃあ顔は何なんだっていう話になって、はい、聞いたら、このね、建物自体がおかしい気がするって言われたんで、うん、写真のその撮った持ち主の方に聞いたらね、やっぱりこの学校っておかしな学校で、うん、すごくだだっ広い土地に迷路みたいに校舎がいっぱいつながってて、で、一つ一つの通路はこうやって狭いんですって。だって学食に向かう通路で、うん、横に二人が並んだらいっぱいいっぱいみたいな通路なんですよ。ちょっと狭いですよね、学校の通路にしちゃう。ねえ、で、これ昼時なんですよ、学食だから、はいはい、でも昼でもこのね、電気をつけないと暗いぐらい変な作りなんですって。明かりが外がね、窓ガラスのが映ってるから、窓ガラスが外昼間だっていうのは確認していただけるかと思うんですけど、明かりが昼間なのにもかかわらず、なんかね、こう光が入ってこないというか、不思議な作りの迷路みたいな学校だって言ってたんですよ、うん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 。で、この場所、この、まあ、学食に向かう通路にも変な噂があったりするんだけど、うん、まあ、いわゆる学校の七不思議みたいなのがいっぱいあるところなんですって、うん。で、見てもらったら、もうこの土地自体にいる霊みたいなもんが、その、もともと人間だったんだけど、亡くなってこの土地に、まあ、わかりやすく言えば自爆霊みたいなものになったものが居ついてて、で、そこに、その土地で死んだ他に、例えば動物だったりとか小動物みたいなものの霊が混ざって、こう人間とも猿とも動物ともつかないものになっちゃってると、うん、ただ一番強いのはやっぱり人間だった時の霊の意志が一番強くって、何かわからないんだけど妬みとか恨みとかを持って死んでるんだと、うん、でこの土地にいる人で幸せな人とかっていうのがもう、もう妬ましくてしょうがない、憎らしくてしょうがない、うん、で、この女の子と男の子がまあ付き合いだしてまだ間がなかったんでしょうね、まあ2人ともルンルン気分で手を繋いで歩いてるから、もう妬ましくてしょうがなくて出てきたんだ、うーん、だから僕は消えないねって言ってました。お祓いとかそういうもんじゃないんだよって、もう土地も土地自体にいるもんだから、上っ側変えようが、ここに塩を置いたりお札を置いたりしようが関係ないんだって。血の中から出てきてるもんだからって。それぐらい根深い何かが。はい。ただ元は人間だと思う。元はこの土地で、まあ、生活道路にしてたのか、ここに家があったのかわからないけど、うん、住んでたもんだと思うと。うん、でそれがなんか妬みとか恨みを持ったまま死んで、それが拭いきれなくて、とどまってるうちに、その土地で他のもんが死んだりするのが集まってきて、霊団って言われるような霊の塊みたいになって、わかりやすく言えば。うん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 、で、ずっといると。だからこの、で、まあ学校とかってよくね、言われますけど、その広い土地が必要だから、もともとなんか居道みたいなところとか安いと、坪単価が安いと、変な土地でも買っちゃうってよく言われるじゃないですか、うん、学校とかね、高速道路って広い土地が必要だから、うん、怪しい土地でも安ければ買っちゃうっていうのがあって、うん、多分この学校もそういう理由で広い土地が必要だからなんか曰く付きのとこだったんで買ったんだろうけど、やっぱり影響が出てて、学校なんかね、なんか通路なんか2階建て3階建てって普通にすればいいのに、永遠と広い土地に平屋で迷路みたいな校舎を建てたりしてるっていうのも、なんかそういう影響なんだと思うよって言ってましたね。へー。だからこれは消えないって言ってました。相当長くいるよって言ってました。なんかちょっとコメントの中にもあるんですけど、彼氏のその影が消えてるところ、だから廊下にもなんか顔が見えると。ああ、はあはあはあ。半分。多分この女の子の方の影は、だから隠れちゃってるんだけど、うん、確かに引きで見ると、うん、顔のこう半分があるようには見えますね。
浮いてる顔の下に。まあもういろいろあるみたいでしたからね、聞いてたらもう他にもいっぱいあって、うん、やっぱりね、面白いって言っちゃいけないんだけど、この写真が撮れて友達には言わなかったそうなんですよ、気悪くするから、はいはいはい、もう一人の友達と黙ってよねって言って黙ってたんだけど、この写真撮って3日後ぐらいにものすごい喧嘩して別れちゃったって言ってましたね。うん、もう付き合い始めて、え、ラブラブだったんじゃないのって言ってたうちに別れちゃったんですよ。はあ、でもなんかそういうのも、そういうのもあんのか。なんかまあその捕食影響しちゃうのかもしれないですけどね。はあ、なんかあの捕食した例かなって、顔の半分が白骨に見えるの僕だけ。どっちの顔、浮いてる方、廊下の地面の方。まあ勘の強い人が見るとね、いろんな形に見えるっていうのはあるかもしれないですね。そうですね。こうだからその若干そのやっぱ幽霊、その霊団っておっしゃいましたけど、はい、そのなんかこう思いを残したものが固まって念が強くなっていつまでも残ってるっていう話ですけど、うん、やっぱりその、うん、結局は人の念ですよね、恨みとか妬み。そうなんですよね。だから霊って我々が思ってるほど神様チックなもんじゃなくて、うん、なんかそのもっと人間臭いというか、うん、なんかね、もっとせこいっていうかねせこいあの人間と同じようにしつこい性格だったりとか、あ、裏にしたりとかするんですよね。いわゆるね、あの漫画とか映画とかで描かれてるみたいな、うん、これこれこういう儀式をしたらいなくなるみたいなものではないんですよね。なるほどね。まあそういうの、単純にその成仏し損ねたみたいなこともあるじゃあるんでしょうけど、それがそれ最初はそれなんですよ、はいはい、でその上に他の門の例が重なっていくと、一つの目的でいることじゃなくなっちゃうんですよね。例えばお腹が空いたって言って餓死した野良猫の例が乗っかった時に、妬み恨みを持った上に飢餓みたいなこう感覚になって、うん、本来だったら自分の恨みとは関係のないものもターゲットになって襲いかかっちゃうようなことがある。だから厄介なんだって言い方をされましたけど、その見てくれる人には。だからその単純にじゃあここにね移っちゃったと、じゃあ手合わせて塩を置いてお酒あげて成仏してくださいでいなくなるかっていうと、そんなことはないと。ふざけるなお前っていうんで逆に襲いかかってくる時があるのよって言ってました。すごい、うん、本当そうみたいです。だからね、あのやっぱりうちのキャスでもね、住職さん、現役の住職さんがいて、よく言われるのは、心霊スポットとか行って灯籠が倒れてたりとか、はい、お地蔵さんの首がもげてたりとかするじゃないですか。はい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 、変わんないでくださいと。ほう、要は中途半端に直しちゃったりすると、そこに祀られてる霊みたいのがお前が面倒を見てくれるんだなって思っちゃうと。ふっとしてやってる人とか、 お坊さんとかね、はい、もしくは石細工さんみたいに、それを職業としてやってる人や儀式としてちゃんとその心得てやってる人がいじる分にはいいんだけど、無関係な人が仏心出して灯籠が倒れてるね、かわいそうだねなんて言って直しちゃうと、はい、あ、お前面倒見てくれんのねっつってついてきちゃうんだと。いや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 、え、だってお前直してくれたじゃん、じゃあ明日からもうお茶あげてご飯あげて手合わせて線香あげてくれんだよねって向こうは思うと。だからこっちの都合関係ないんだと。あ、まあまあ、そこが怖いんだって言われてて。そうですね。でしかもそういうやつか、そうじゃないタイプの人かって分かんないですもんね。分かんない分かんない。その中には聞き分けのいい人もいて、やめてねって言ったら消えてくれる人もいるでしょうけど、うん、はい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 。でもそういう人は最初からついてこないですわね。なるほどね。まあ、あのよくあのちょっとだ見えるの、もし見えるんだと話聞いてみたいな人だとしたら、うんうん、ダメなんだとか怒られたからってやめるかもしれないですけどそうじゃないタイプはね、これはちょっときつい、きついんだろうな。さっきのとはまたちょっと違うきつさがあるんでしょうね。別中ですね。これはだから多分まだこの土地に何百年って単位でいると思うよって言ってましたから。うわ、
多分その10年20年っていうことで残ってんじゃないと思うよって言ってましたね。今の人じゃないからって言ってました。昔の人だよって言ってましたね。それはちょっと、じゃあ本当にこう白目向いて歯むき出して猿がキーって脅すみたいに、でこの男の子、まあメインは男の子の方に行ってるから女性なんかもしんないって言ってましたけど、男の子の方になんかこう噛みつこうとしてるみたいな感じなのよねって言ってましたね。へー。そしたら本当に3日も経たないうちに大喧嘩して、もう二度と口も聞かないみたいな感じで別れちゃって、卒業まで一切本当にシカト、お互いシカトしてたって言ってましたからね。それよっぽどです。でも普通じゃないですよね、そんな。まあね、なんか影響があるのかどうなのか。でもまあそれはね、そこはちょっと分かんないですけど、でもまあそういうこともあるんだっていう話、ね、そうですね。だからこの学校も変なんだとはね、投稿してくれた方がおっしゃってましたね。変な国なんでよとは言ってました。迷路みたいな感じで、やたらと狭い通路も多くてと言われてました。いやー、僕も私見た時学食行く通路だと思わなかったですからね。いやまあそうですね、看板みたいの立てかけてあるし、明かりもなんか昼にしちゃえらいなんか暗い感じするし、そうですね、なんとなく雰囲気的にはこの先にあの焼却炉とかあるのかなっていう、ね、裏庭みたいな感じですよね。そんなイメージですね。3学年の人が平均的に入れるような食堂があるっていうふうに見えないんですよね。そうですね、確かに。なんか不思議な感じで、いやー、まあ、なかなかこれはちょっと迫力のあるまあどれがね、ちょっと私を、いや本当に私この配信、なんかしつこいようですけど、配信であんなに戸惑ったことって初めてなので。ああ、はい、ね、始まんなかったですね今日ね。そう、なかなかエラーが出ましてね、謎のエラー。初めて見ましたよあんなエラー。うん、ねえ、そうなんですよ。いやなんかもうそれが怖いんで、ちょっとどれなのかわかんないですけど、いやなんか影響がある写真、どっちかが影響ある写真なんだろうなと、そうですね、そんな感じです。皆さん、あの見た方であんまりね、深くそっちに意識向けないように、あんまりこう今見たことは今もう忘れましょうね。ね、はい、はい、ではちょっと写真一旦消して、はい、でですね、あの、はい、最後っていうか締めにですね、はい、何か一つがっつり会談、あ、もう結構お話ししてくださったんですけど、はい、こうがっつり語っていただけたらなと思うんですが、はいはい、いいですか。ね、まさにちょっと今の流れなんですけど、はい、いわゆるその相手がね、こっちの都合関係ないから、こうまだこう声が聞こえたり会話ができるとね、はい、まだ少し意思疎通ができるっていう部分で安全っていうか、まあ分かりやすいよねっていうか、まあ、そっちの方がまだ正体としてはね、説得ができる可能性がある分いいよねって話で思い出したんですけど、うん、自分の後輩で、まあ今もね、今はもう結婚して2人とも仲良くやってるからいいんですけど、はい、自分が20後半の頃に後輩が彼女ができたんですって報告が来たんですよ、うん、で、ああよかったねって話になって、それがっていうから、どうしたのって言ったら、うちの彼女すごい勘が強いみたいなんですよっていうのね、うん、で、え、何か勘が強いっていうのはさっきの お化けとかそういうことって言ったら、そうなんですと、うん、で、そういうこと付き合ってると不思議なことがいっぱいありますねって言うんですよそいつが、うん、で、何かあったのって言ったら、その普通の人と感覚が違うって言うんですよね、うん、あれ、あ、ごめんなさい大丈夫ですか。はい、あの、はい、僕にその報告が来る前に、はい、夏があって、で、2人ともちょっと休みを合わせて、付き合って初めての夏だから、うん、海に行こうってなったんですって。だけど、後輩の方がちょっと予定を合わせるのが遅れちゃって、うん、こう、人気のあるところとかの宿がもうみんな埋まっちゃってたんで、うん、なんか、偏僻な旅館みたいなところになっちゃったらしいんですよ。うんうん、でもまあ行けないよりはいいよねっていうんで、そこ取って行ったんですって。そしたらまあ宿的には古いとこなんで、綺麗とかではないんですけど、海にはまあ近いし、まあその雰囲気はね、海に
海にさえ行っちゃえば、旅館がどれだけ古くても海に行っちゃえばそこはまあ楽しんでたんだけど、うん、まあ若い2人なんで、その旅館に帰ってくるとホテルとかと違うから、結構そのなんていうの、襖でこう部屋が仕切られてるようなとこだから、うん、あんまりその今みたいに音が聞こえないとかプライバシーの面であんまりよろしくない旅館だったらしいんですよね、はいはい、で若い2人だからちょっとイチャイチャしたいわけじゃないですか、初めて付き合って出かけた夏だし、はい、で海行って帰りに車でそのドライブしてる時に、てかこのままいきなり宿帰ってもまたあそこ襖でね、音が隣の家族の声が聞こえちゃったりするようなとこだから、うん、ちょっと雰囲気ないもんねって話になったらしいんですよ、うん、でそうだねって言ってお互いで話してて、でまあなんとなくお互いね、こうイチャつきたいからふーっと話こう走ってたら看板が出てきて、で郊外のね、田舎の郊外にありがちなんですけど、その郊外の大きな通り沿いにこうラブホテルがあるみたいな作りってあるじゃないですか、うん、ちょっと外れたところにポツッといきなりあるみたいな、お城みたいな作りが急に出てくるみたいなねなんか自然なんか逆にこれ怖いんだけどみたいな13日の金曜日みたいなんだけどっていうのは建物が出てくるとかあって、はい、で看板がこう前にあと何キロって出たんで、うん、ちらっと2人とも見て、あどうするって話になったらしいんですよで、まあ宿に戻っちゃうとさすがに小さいお子さん連れのご家族も隣にいるし、うん、あんまり自分らだけで盛り上がるってできないもんねってなんとなく無言のこの OK が出て、じゃあ寄ろうかってなったらしいんですよね、うんうん、でまあまあじゃあここから右折してくださいみたいな看板があるんで入ってったら、まあ、大きな駐車場があって、そこから裏のこう入り口みたいのがあって、そこ2人で入ってったらしいんですけど、うん、車降りて駐車場から入り口入っていこうかとした時点で、その彼女が固まってるんですって、うん、動かなくて、で彼もう付き合ってだいぶその頃には月が経ってたから、あまただと思ったんですって、うんうんうん、その勘の強い彼女がなんか感じた時ってそうやって固まっちゃうんですって、うん、であれ何またって言ったら、うんって無言でうなずくから、やめるって言ったら、うーんって迷ってるんですって、うん、なんかあるっていうか、なんかいるんだけどまだわかんないって言うんですって、うん、で、え、でも どうするだって受付しないとは、ここにとりあえずいてもどうにもなんないし、帰るなら車戻るし、はい、とりあえず入るんだったら受付まで行かなきゃ、まあその頃ってねまだ自動じゃなかったんで、うん、受付まで行かなきゃだしって言ったら、悩んでるんだけど、まあここまで来ちゃったしねみたいな感じで彼女もゆっくり歩き始めるんですって、うん、で、ああまた始まっちゃったと思う。だいたいその彼女がそういうことになった時って本当に変なものを見ちゃったりするとパニックってすごい叫んだりとかするんで、うん、他の人がいたりすると気まずいもあるし、自分も怖いのもあるから、おっかなびっくりしながら彼女の横じーっと彼女の顔見ながらついてったんだけど、うん、受付でとりあえずじゃあ、はい、部屋一つって言われて、あじゃあこのキーで入ってください、何階ですって言われて、おばさんに言われた鍵もらって歩き出そうとすると、今度彼女の顔がもう真っ青なんですって、うん、で間違いなくいるって言うんですって一言、うん、だってもう鍵もらっちゃったけどやめるって言ったら、いややめるかどうかまだよくわかんないって言うんだけど、その彼にとっては彼が霊感強くないから、そのよくわかんないというか何がわかんないのかがわかんないわけです。あだってもうこの建物にいるっていうのは言ってるのに、はい、わかんないって言って、いやだっているのわかってんでしょみたいな話なんだけど、うん、彼女はとにかくうーんってとにかく悩んでるから、とりあえず行けるとこまで行くっていうから、じゃあ行こうかって言って、そのゆっくりだけど上がってったんですって2階にね、うんうん、で2階の部屋の鍵渡されてて、あここだって言ったら、やっぱり彼女は入る前にしばらく止まるんですって、うん、でじゃあ俺開けるからねって一応確認したら、うんってうなずくんで、そーっと、もうそういう雰囲気じゃないんだけど、そーっと鍵入れてガッチャと開けると、当然真っ暗なわけじゃないですか、誰もいないわけですから、うん、で自分らが入って、で照明のボタンつけてパッとつけると、まあその照明と連動してるんですかね、自動でなんかそのラジオみたいのがちょっとかかるようになってて、うん、FM 放送みたいなね、まあ、洋楽流れるような感じになってて、赤いパパパパパッと全部ついて、まあ普通の、まあ田舎っぽいけど、まあ普通のそこそこ明るい部屋だねっていうのが出てきたんですって、うん、で彼としたらほっとしたわけですよ。真っ暗でこれでなんかね、照明ボタンを押しても電気がつかないとかあったらもう絶対パニックになるから、はい、ああよかった明るいじゃん普通じゃん、まあまあ古いけどでも普通じゃんと思って、彼女の方ニコッと笑ってパッと振り返ったら、彼女が
目をまばたきせずにバッと見開いて、両手を自分の顔の横に左右をね、両手のひらを広げて、じゃんけんの時のパーの形で自分の顔の横に広げて、目見開いて、口ギーって横に引っ張ってるんですって。うん、窓に張り付いてるカエルみたいな顔してるんですよ。うんうん、で、えっと思って振り返ったら、彼女がそんな顔してるから、なんだと思ったら、彼女が急に、ベロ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 って言うんですって。叫ぶよ。ベロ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 って言うから、ああ、またおかしくなっちゃったと思って、彼の、俺の後輩の方は、ああ、と思って真っ青な顔で見つめてるんですよ。はい。で、彼女が、え、何どうしたの、何やめて、何それ、何それって言ってんだけど、無視して、ベロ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 って言ってるから、意味わかんなくて、やめろよって言ったら、自分の後ろの方から、低い声で、バーって声が聞こえたんですって。ほう。そしたら彼女が急にその今までこわばってた顔でベロベロベロって言ってたのがバーって聞こえたら、ふっと力抜いて、あ、よかった、言葉が分かるんだったら話通じるから大丈夫だって言ったんですって。確認の仕方、うん、で、はい、さあ脱ごうって言って彼女が服脱ぎ出したから、お前できるかって言って帰ってきたっていう無理無理無理って言って帰ってきた。最後の畳みかけおかしいから彼女さんいやでもその勘の強い彼女なんで、はい、そのやっぱり彼女が判定してるのは言葉が分かるかどうかなんですって。で、幽霊は単語が喋れない場合が多いんで、うん、音みたいのを変えさせるのが一番確実なんですって。へー、彼女の判定方法はですよ、全部の人がそうじゃないかもしれないですけど、うん、彼女はそうやって判定してて、で大体日本語が分かる人だとベロベロベロっていうと赤ちゃんにやるバーってあやすのやるじゃないですか、はいはい、でそれが返ってくれば大丈夫だろうと思ったんですって。違う違う、おかしいおかしい帰ってくれば大丈夫っていう感覚がまず一つおかしくっていや、ま、あの、うん、話が通じると多分あれなんでしょうね、あのじゃあ出ていこうかとかっていう確認ができるんじゃないですか、きっと、はいはい、なんかもう問答無用でなんかしてくるってことはないと、うん、じゃないですかね、やばかっていうか、話が通じなくなっちゃったらやばいと思って逃げるとか、なんかリトマス試験紙なんでしょうね、彼女にとっては、ね、そうね、けど、うん、普通はその次元で生きてないですからね、普通の人って。いるんじゃないか、すぐそこにっていう。え、ただね、はい、彼が、うん、後から俺に、後輩が俺に言ってたのは、うん、先輩、そのね、俺の後ろでバーって言ったでしょって、で最初、その彼女の方が怖かったから、うん、何言ってんの、何言ってんのと思ったんだけど、俺、はっきりとバーって聞いたんですよって、うんうん。で、バーって聞いた方を最後に出てくときに、もう、やばいやばい、こんな気持ち悪いから出ようよって言って、振り返った時に、そこにね、ちっちゃい絵が飾ってあったって。うん。で、その絵っていうのがね、不思議な絵なんですよ。うん。なんかね、大きな木が描いてあって、その木に、ブランコみたいのが吊り下がってるんだけど、人が乗ってるんじゃなくて、鳩みたいのが乗ってるんですよ。うん。っていう変な絵が描いてあって、その絵の方から、バーって聞こえたんですよねって、人が描いてあったわけじゃないんですけど、あれ、絵の、楽裏かなんかにいるんですかねって俺の後輩は言ってて、いやそれはあの現場を見てないから何とも言えないけど、うん、やっぱり彼女がそう言って声が音が聞こえたんだったらやっぱなんかいたんだろうねっていう、だから逆に言うと、じゃあその楽裏になんかがいたとして、うん、気づかないで入って2人で部屋暗くして寝てる時にね、体の上を何かが張ってるようなことがあったらたまんなかったねって言ったら、やめてくださいよって言ってたけど、うん、そうですよね、その判定方法をしてないで知らずに止まってってだったら何かあったかもしれないし、うん、いやでも、もしもう一個気になってたのが、あのその確認が終わって、はい、よしって、あのすごい思いっきりよく脱ぎ始めるっていうくだりもちょっともう一つ分かんなかったですけどね、はい、なんかね、彼女が言うにはなんかその子供の頃からそういうのを見たり聞いたりしてるから、はい、家の中にもなんかいたことがあるらしいんですよ、うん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 、なんか彼女が言ってたのはね、気持ち悪かったのがもう一つあって、お盆でまだうちの実家のおばあちゃんが生きてる時に、うん、おばあちゃんが親戚が来て、お盆で親戚が来たんでみんなで墓参り行こうってなって墓参り行ったんだけど、おばあちゃんがちょっと地方が入ってて、うん、
で自分のお母さんがすごくそのいつも手つないだり服引っ張ってこう歩いたりしてるような人おばあちゃんだったらしいんですね、うん、だけどその時は親戚の人がいっぱい来て子供とかもいたから手が回んなくて、お盆でみんなで墓参り行った時におばあちゃんのことちょっと目を離してる隙におばあちゃんがお墓の全然外れの何でも自分の家と関係ないところの壁の方に向かってなんかこう話してるんですって、ニコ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 、うん、でお母さんがおばあちゃんダメよって言って危ない危ないって言っておばあちゃんおばあちゃんって言って呼びに行ったんだけど、おばあちゃんこのお母さんの方見てニコって分かったわよみたいな顔してまた壁の方向いてなんか言ってるんですって、うん、で頭下げて一生懸命やってるから、またおばあちゃん誰か分かんない人と喋り始めちゃったと思って、怒っちゃそういう時かわいそうだから、うん、おばあちゃんほらもうみんなね戻ってご飯食べるから行こうって言って手引いたらおばあちゃん、うん、じゃあまたねって言ってこう一緒についてきたんですって、うん、でいつもほらおばあちゃん地方で彼女もその地方のおばあちゃんを 見慣れてるからお母さんの行動変だと思わなかったんですよ、うんうん、だけどそのことがお墓でのそのことおばあちゃんが変なもの誰かと喋ってたっていうのがあってから、彼女家の中で影を見るようになるんですよ、人影というか、うん、でもねこれがね気持ち悪かったんですけど、彼女が後から考えるに人影じゃないんですよねって、なんかねトイレの扉がちょっと開いててそのトイレの中に影が見えた気がしたりとか、うん、家帰ってきて台所の方のお母さんにお母さんなんかお腹空いたんだけどなんかあるとかって聞いた時に、たまたまその時お母さんいなかったんだけど、うん、人影が見えたような気がしたからお母さんだと思って声かけたんだけど、今考えてみるとですよ、後から考えてみるとその時家の中で方々に見えた影っていうのがお地蔵さんなんですよね。でそのことをお母さんに言ったんですって、最近私ねって家の中で影見るのよと、うん、でお母さんも私が昔からそういうか変なこと言ったり考えてるの知ってるでしょって、お母さんも知ってる知ってるって言うから、うん、なんかお地蔵さんみたいな影だと思うんだよね、最初お母さんとか人影だと思ったんだけど、あれ多分、まあ、頭が丸かったからお地蔵さんがなんかこう手をね片方上げて片方なんかこう尺状を持ってるような感じのポーズに見えるのよねって言ったら、うん、あれやだじゃああれかしらって言ってるんですって、うん、であれかしらって何って言ったら、この間ほらお盆で親戚みんな来てお墓参り行ったでしょって言って、向かい盆で行ったでしょって、ああ行った行ったって、あの時おばあちゃんがね私親戚の子たちが走り回っててそれの面倒見てて、おばあちゃんちょっと目離してる隙におばあちゃんが端の方に行ってお墓の端の方に行って誰かと話してたのよ、だからああおばあちゃんダメよって言って追いかけてって、おばあちゃん怒らないようにね、おばあちゃんほら戻ろうみんなもう お腹空いたって言うから夕ご飯だよって言って声かけた時、おばあちゃんがずっとなんか壁際の方に向かって話してたんだけど、その時におばあちゃんがね、うちでよければお越しくださいって言ってたんだって。でそれ以来なんです、家の中で地蔵の影を見るようになったの。でもなんで お地蔵さんと話してたってことなんですかね。でねこれ彼女がそのことを聞いて、はい、お母さんがなんか買い物帰りに見に行ってくれたんですけど、うん、おばあちゃんが拝んでたっていうのはひときわ大きなお地蔵さんがそのお墓の端にあって、そこが無縁仏のところなんですって。村の共同墓地なんだけど大きい墓地で、はい、何区かのが まとまってる墓地なんですって、うん、でやっぱり古い家だから無縁仏のエリアが 2,3 個あって、うん、そこ合同でそのお寺の方が祀ってくれてて、一個大きなその異例の地蔵が立ってるんですよ、うん、まあ、あれもか菩薩なのかな、お地蔵さんではなくてね、多分異例だからね、うん、なるほどね。おばあちゃんは何らかのそのお墓にうろうろしてるものに感づいちゃって、それと話してて、でうちにお越しくださいなんて言っちゃったから、でこれもまた変な話だけど、霊が化けるっていうことがあって、でそう今ね本当にお地蔵さんかなって猫宮さんも書いてくれてるんだけど、なんかね人間を安心させるためにお地蔵さんだったり神様だったり人間だったりみたいなものに化けることがあるんですけど、うん、その化け方っていうのがやっぱりね雑というか大まかな化け方なんで、どっか違うんですよね、うん、でやっぱりねお地蔵さんに見えたんだけど違うかもしれないとかって言ってて、
なんとなく人型だったら油断するんじゃないかなと思って、そう化けたんだけど、でも実際には家の中にお地蔵さんがいることなんかないわけじゃないですか。そうですね。でもそのお墓ではお地蔵さんみんな拝んでいくから、こいつに化けとけば大丈夫なんだなって間違って覚えて、ついてきてその形を取ったんじゃないかって彼女は言ってて。ああ、なるほど。こんなことあるんですかね、先輩って俺に言いに来てましたけど。でもその子も不思議なのは、結婚して子供産んだら勘がなくなっちゃったんですよね。ほー。ちょっと分かんなくなっちゃったって言ってて。どうなんですかね。なんかその体の調子の変化とかなんかあるのかもしれないですけどね。そうですね。まあ、子供をね、出産なさってもそういう霊感が残ってる人もいるでしょうし。そうですね。うん。消えちゃう人もいるでしょう。いろいろなんでしょうけどね。彼女は亡くなっちゃったとは言ってましたね。前ほどわかんないんだって。まあでもちょっとさっきの話で気になるのが、そのお地蔵さんの形を取ってたのが、例えばその無縁仏のところとおっしゃってたので、一体がそれをかたどってるとは思えないなと思って。だからその、その何体とかがこう型番になったからお地蔵さんの化身みたいになってた、真似になってただけで、それぞれが単体だったら多分形を保てないってレベルなのかな、どうなんですかね。だから下手したらそのおばあちゃんに声かけて、おばあちゃんと入れ替わっちゃおうと思ってたのかもしれないですよね。うわ、怖っ。その場合だと、まあ、他にも似たような話聞くと、やっぱりその入れ替わられるとそのおばあちゃん、年いった人とかが亡くなっちゃうんですよね。はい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 。亡くなってるのに家の中に人の気配がして、お母さんもお父さんもいないのに家で留守、一人帰ってきてね、アルバイト、大学生の子がアルバイト終わってきて、ああ親父もおふくろも帰ってきてないやと思ってね、冷蔵庫からなんかジュースかなんか引っ張ってきて自分の部屋でテレビかなんか見てたら、ごそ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 1階で歩き回ってる音がしてね、はい、っていう話を聞いて、でなんかおばあちゃんが亡くなる前に変なこと言ってたんだよなみたいなことがあって、それが原因ですかねみたいにね、送ってくれた人いるんですけど、それ、ね、霊感の強い人にその話をしたら入れ替わられちゃったねって話をされましたけどね。怖い。私あの前回、その先月のゲストにアミさんに来ていただいてるんですけど、はいはいはい、アミさんが最後にされてた話がちょっとそれに関係するような話なので、今ちょっと今ゾッとした。ね、多分アミさんもそういうのね、毎日のようにこうほら、動画とかね上げられたりこう収録されてるから、いろんなパターン の、 そのお話が集まるんだと思うんですけど、そうですね、多分そういうね取材を頻繁にされてる方だったら、今の話で、ああ似たような話聞いたことありますって人他にもいるかもしれないですね。かもしれませんね。ね、なんか怖いですやっぱりね。なんかこう目的がはっきりしてると逆に怖いですよね。人間的で怖いというか、うん、入れ替わろうとかね。そうそうそう、なんかこう、ああちょっとか悪意に近い、悪意というかね、なんかね、死んだ人って生きてる人間の体っていうのがすごく欲しいらしいんですね。手に、そなる、あ、だから取り付こうとしたりするんですかね。あとね、なんかね、まあまあこれはそのある霊能師の方の言ってたので、その人だけの意見かもしれないですけど、はい、要はその死んでる状態って痛いらしいんですよ、体が常に。で生きてる人間の魂みたいなものを、まあ例えば事故現場に亡くなった人が次の犠牲者を呼ぶみたいな話ってあるじゃないですか。はいはいはい、ありますね。あれでその新しい犠牲者が出ると、しばらくの間その魂を共有するというか、入れ物の死んでしまった魂を成仏するまではなんか共有してるみたいな状態になって、自分のその痛みを和らぐらしいんですよね。今ちょっとバタリア思い出しちゃった。そう、俺もバタリア思い出した。あの脳みそを食べると体の痛みがちょっと楽になるんだよって言ってた、うん、だからあれはあながち嘘の設定でもなくて、だからあのほら映画のシックスセンスも、はい、霊感のある人が見るとあれはちゃんと幽霊を見たことがある人が作ってるね、監修やってるねって言うらしいですね。ね、そう聞きます ね、 ね、幽霊ってああいう風に見えるんだよ。あと急にお母さんが振り返あの何か言って振り返ったら扉が全部開いてて、うん、あの霊感のある子供が一人でガタガタ怯えてこう震えてるみたいなのとかも、
やっぱ本当にあるらしくって、お、霊感の強い人に言わせるとああいうのってあるのよって。で、子供とかね、あとね、猫とか犬を飼ってる人が、はい、その子におやつをあげようとして戸棚振り向いておやつ取っていい子ねって言って振り返ったら、やっぱりその流しの水とかが全部出てたり、扉が開いて犬がものすごいね、あのこううなってるんですよ、うーって。今一瞬振り返っただけで2秒とかの時間ですよ。何があったんだって話ですよ。分かんないですけどね、うん、分かんないですけど。だからなんか猫とか犬はね、そのこれは海外の霊感の強い方が動画で言われてたんですけど、猫とか犬ってやっぱりそういうのを感知する能力があるんだと。うん、あ、それついこの間、うん、私あの階段投稿いつもしてくださる方がいるんですけど、あの、まあ、その心霊体験、まあ怖い、結構怖い体験して帰ってこられて、いつもだったら出迎えてくれる猫がいなくて、はい、なんだと思って中入ってって、あのリビングを開けたら、それぞれめいめいそのソファーとかあっちこっちでこう猫がこっちをじっと見てるんですって。寄ってくることもなく、で、あっと思って、これは連れて帰ったと思って一旦外に出て塩を振って帰ったら普通にお出迎えされたって言ってたんで、いや、まあ、あるんでしょうねそういうの。まあ、我々にはなんかわからないものを見てる可能性はありますよね、動物の子たち。ね、ねえ、同じ人間でも霊感のある人とね、霊感のない僕らでは見てる世界がちょっと違ったりしてるんでしょうからね。そうでしょうね、だいぶ違う人いると思うんですよ。まあ、ただ、うん、ただ勘だけだったら、そう、今日あの前半にさくらさんがしてくださった話みたいに、はい、そういうなんですかね、ひどい状態の霊とか見なくって、普通の人間と区別がつかないのをちらっと見ちゃったり、それこそ影だけちらっと見ちゃったりっていうのが普通のレベルかもしれませんけどね。そうですね、なんかその火災のあったビルで新しくそのデパートが入って、うん、昔ね、昭和の昔エレベーターガールっていうのがまだいた頃に、あ、母親の後輩が、友達がエレベーターガールをやったんですね、一時期ね、うん、だけどそのすぐ辞めちゃって、あ、どうしたの、なんか職場が合わなかったのみたいに言ったら、そうじゃなくって昼間とかのお客さんが少ない時間帯なんだけど、なんかこうちょっとこう薄汚れた感じのおじさんが乗ってきて、で別に普通にこう存在感あるんですって、普通の人間なんですって、うん、でとりあえずお客様だから何回ご用でしょかって聞いて、何も言わないんで振り返るといないんですって。扉閉まってるから、乗ってきて扉閉まって横にいるの見てるから、いないわけないんですよ。でそれをなんか上司とかに言うと、あ、このビル火災があったからねって言われて、ああどうも自分はそれこのビル相性悪いみたいだっつって辞めちゃったっつってて、あ、それは本当にだからもう一切他の普通の人と変わんないように見えたっつってましたね。その受け取り方っていうか、そのいわゆる霊感たまたま見ちゃったっていう人じゃない人が、ああいうシックスセンスみたいな見方をしてるのかなってちょっと思ったりはしますけどね。いやー、いろんな話あります。 いろんな話がしたいし、いろんな話があるんですけど、何やいつも久しぶりですからね。そうですよ ね、 ねいつぞや一回あのつい突に来てくださ、はい、お邪魔したことありましたけど ね、はい、でもこうして短い時間でしたんで、そうこうしてお話するのってめちゃくちゃ久しぶり、うん、いつかイベント、はい、多分あの上野のライブに来ていただいた以来なんで2年とか空いてるんじゃないですかね。コロナでもうイベント僕やってないですからね。そっか、もう2年経ちますか。2年ぐらい経ってます。1年半は絶対経ってますね。うわ、2年弱ぐらいだと。そうですね、はい、なかなか、あのしずくさんとのライブの後にコロナが本格的になって緊急事態宣言が出て、うん、はい、僕収録も何も全部あの決まってたの全部白紙に戻してやめちゃったんですよ。ああ、そうですよね、はい、あそこから2年ぐらいは経ってますね。いや、またなんかできるようになるといいですね。なんか、もっとそうですね、ゆっくりあの、ね、何かの機会にはまた、そうですね、はい、ちょっとまた時間長くとってね、こうトークしながら思い出し話みたいな感じでね、やりたいですよね。そうですね、やりたいですね。もうそういうの飢えてますね。なんかしばらく結構そんなのがないので、そうです ね、 なんかお客さんの目の前でっていうのもなかなかできなくなっちゃいましたからね。そうなんですよ、本当に。あ、まあちょっと近々できるといいなっていうことを言いながらですね、すいません、長くお付き合いありがとうございます。いえいえ、とんでもありません。
ね、皆さんが喜んで楽しんでいただけてればいいんですけど、いやもう今日たくさんコメントいただいて、なんか桜井さんのファンの方も結構来てくださってたので、はい、キャスの方でね、告知させていただいて、で皆さん、ああ土曜日なんでじゃあ聞きに行きますとかね、登録しましたっていう方もかなり多かったんで、いやありがとうございます、すごいおめでとう、475人が見てます、 ありがとうございます、 すごい、また遅い晩まですごい皆さんお付き合いありがとうございました、ありがとうございました、はい、じゃあすいません名残惜しいですけど、とんでもありませんです、はい、また何かあればよろしくお願いします、はい、また呼んでください、はい、あそうだ、ごめんなさい、告知もし何かあれば、ですね、明日夕方の午後3時から中山一郎先生とですね、はい、一郎怪談やわという有料配信を行いますので、うん、もしよろしければね、私のツイートの方を見ていただけると、はい、購入のアドレスとか載ってますので、もしよろしければアーカイブがね、無期限で聞けますので、うん、購入検討くださいというのと、2月の1日だったかな、お前ら行くなの最新回が、放送されます。今ね、コメント書いてくださった漫画家の渡るさんにご紹介いただいたご親戚の家で起こったね、ちょっと不思議な現象を団長と北野団長と一緒にロケしてきましたんで、丸々ね、なんか取れ高が多くて丸々、コーナーとかをの抜けてね、丸一本その餓死の家という取材を放送すると監督が言ってましたので、ちょっとね怖いことが起きてます。北野団長が推測したものが現実になるというですね、恐ろしいことが起きてますので、ぜひちょっと見ていただければと思います。わあ、それは楽しみですね。はい、よろしくお願いします。はい、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、じゃあすいません、皆さん桜井館長でした、はい、パチパチお願いします。はい、ありがとうございました、お邪魔いたしました。はい、皆さんありがとうございました。ちょっとね、予定をしていろんな話をたくさんもうぎゅうぎゅうに詰めてしていただいて、皆さんも楽しんでいただけたらいいなと、はい、思っております。すいません、コメント拾いきれませんでしたが、たくさん書いていただいてありがとうございました。それでは皆様、おやすみなさい。